皆様、こんばんは。妻を、子を、家臣たちを、すべてを見捨てて、一人生き延びた男がいます。荒木村重。織田信長に仕え、摂津一国を任された男。しかし、突如として謀反を起こし、有岡城に籠城しました。籠城は1年以上に及びました。しかし、村重は単身で城を脱出します。残された妻、田氏をはじめ、一族、家臣とその妻子は、信長によってことごとく処刑されました。この男を説得しようとして捕らえられ、土牢に1年近く幽閉されたのが、若き日の黒田官兵衛です。普通なら、ここで終わるはずでした。しかし、村重は本能寺の変の後、秀吉に許され、茶人、道君として復活を遂げます。千里宮の皇帝として、茶の湯の世界で名を残したのです。裏切り者か、したたかな生存者か、それとも芸術に生きた男か。本日は、荒木村重の生涯をお聞きください。畿内の中心でありながら、常に血生臭い風が吹き荒れる地、摂津の国。室町幕府の権威はとうに地に落ち、小さな黒人領主たちが狭い領土をめぐって終わりのない共食いを繰り返していました。昨日の盟友を今日裏切り、血で血を洗う。力だけがすべての正義を決める、むき出しの乱世です。天文4年、西暦1535年。後に信長の最良の道具となり、そして最大の反逆者となる男、荒木村重は、この殺伐とした摂津の地で産声を上げました。父は池田氏の家臣で、摂津の国六人衆の随一と謳われた荒木信濃守吉村。戦に明け暮れる吉村は、一族の血をつなぐ屈強な跡継ぎを血の滲むような思いで渇望していたのです。後世の軍記物、陰徳太平記は、この赤子の誕生に数奇な伝説を添えています。子宝に恵まれなかった両親が中山寺の観音に参籠し、天下に名を轟かす武将を授けたまえ、と簡単を砕いて祈願した7日目の暁のこと。母は本堂に掲げられた12の灯明から明るい玉が飛び出し、自らの懐に入る不思議な夢を見ました。そして、なんと15ヶ月もの月日を経て、常人離れしたたくましい赤子を出産したというのです。それはまるで、乱世の濁流を泳ぎ切るための並外れた力を母の体内でじっくりと蓄えていたかのようです。12の灯明の玉から生まれた子として、十次郎と名付けられたこの赤子こそが、後の村重でした。十次郎は成長するにつれ、周囲の度肝を抜くほどの巨漢へとなっていきました。背は高く、手足は長く、底知れぬ旅力を持った少年。同時に、大人が呆れるほどの大食漢でもありました。ある時、なぜそれほどまでに食べるのかと、呆れ顔で尋ねた父に対し、十次郎は平然と言い放ちました。武将たるもの、筋力がなくては役に立ちませぬ。言うが早いか、彼は父を碁盤の上に乗せ、重い盤ごと軽々と持ち上げると、座敷の中を3周も歩き回ってのけたのです。己の肉体こそが、
この狂った時代を生き抜く唯一の武器である。少年はすでに戦国の真理を本能で悟っていました。成長した十次郎は名を弥助と改めます。彼の武技と知謀は血で血を洗う摂津の武士たちの中でもひときわ異彩を放ち始めていました。しかし彼が仕える池田家は外敵の脅威よりも深刻な内部の腐敗に蝕まれていました。当主の権力が揺らぐ中、池田21人衆と呼ばれる重臣たちが派閥を作り暗闘を繰り広げていたのです。泥船のような主家の中でただ愚直に忠誠を誓って命を落とすか、それともこの混沌を利用して己の野心を研ぎ澄ますか。若き弥助は冷めた目で主家のありさまを観察し、来るべき時を虎視眈々と待ち構えていました。江戸時代に書かれた軍記物「陰徳太平記」は、若き日の村重の豪遊と知謀を伝える次のような劇的な逸話を残しています。当時、池田家には池田勘右衛門という男がいました。圧倒的な腕力を笠に着て、人を人とも思わぬ非道な振る舞いを繰り返す暴君です。勘右衛門の理不尽な暴力の前では、諸子はただ怯え、息を潜めて嵐が過ぎるのを待つしかありません。誰もが腹の中では殺意を抱きながら、いざとなれば目をそらす。そんな卑屈な大人たちの中で、弥助だけは違いました。永禄6年、西暦1563年。28歳になった弥助は、ついに動きます。あの男、俺が半身で打ち果たしてみせよう。無謀だと止める諸子を尻目に、弥助の目には冷酷なまでの凄惨が宿っていました。永禄6年、春爛漫。池田家の諸子が集う花見の宴が開かれました。しかし、舞い散る桜の下に広がるのは、勘右衛門の機嫌を損ねまいとへつらう武将たちの重苦しくよどんだ空気です。誰もが息を潜める中、勘右衛門だけが酒をあおり、傍若無人に振る舞っていました。その狂態を、弥助は少し離れた席から涼しい顔で見つめています。宴も竹縄となり、勘右衛門の足元がおぼつかなくなったその時、弥助は調子を手に取り、ゆっくりと音もなく立ち上がりました。彼の体から発せられる異様な殺気に、周囲の者たちは酒を飲む手を止め、ただ固唾を飲んでその背中を見つめるしかありませんでした。風が吹き、桜の花びらが宴の席を吹き抜けました。弥助は赤く濁った目で睨みつける勘右衛門の真正面に立ちふさがります。弥助、お酌に参りました。今一献。その声は春の陽気とは裏腹に氷のように冷たく澄んでいました。怒りに身を任せるのではなく、ただ静かに、死神のように。弥助が体をにじり寄せ、勘右衛門の杯になみなみと酒を注ぎます。とぷんと酒があふれた。まさにその瞬間でした。抜く手も見せぬ早業で、弥助の太刀が空を裂きました。真っ向から浴びせかけられた白人は、勘右衛門の肩口から深く食い込み、その巨体を一刀両断に引き裂いたのです。
悲鳴すら上がる暇はありませんでした。暴君として恐れられた男は、杯を持ったまま絶命し、血しぶきが花見のむしろを赤黒く染め上げます。主君の死に我に返った関右衛門の従者8人が、土星と共に武器を手にして安家を取り囲みました。しかし、それは羊の群れが飢えた狼に挑むようなものでした。安家の太刀がひらめくたびに悲鳴が上がり、血しぶきが舞います。彼が極限まで鍛え上げた肉体と武技の前では、8人の従者など物の数ではありません。みるみるうちに、8人すべてが桜の根元に物言わぬ屍となって転がりました。血塗られた太刀を下げたまま、安家はゆっくりと振り返りました。宴の席は死の静寂に包まれ、並みいる諸子は恐怖に顔を引きつらせて震えています。池田に味方する面々は立ち会え。安家の低く凄みのある声が響き渡りました。しかし、誰一人として刀を抜く者はいません。圧倒的な暴力の前に、彼らは完全に屈服したのです。暴君を打ち果たし、己の力だけを証明したこの凄惨な事件。荒木安家という若き虎が、血塗られた摂津の舞台へ本格的に牙を向いた瞬間でした。彼の狂気ともいえる知謀と有名は、この日を境に、摂津全土へと轟くことになります。この花見の宴での鮮やかな討ち入りは、単なる死闘ではありませんでした。力のない者が力のある者に食われる。それがこの摂津の掟であるならば、自分が一番の力を示せばいい。陰徳太平記が伝えるこの惨劇に、史実としての明確な裏付けはありませんが、後に主家を乗っ取る下克上を果たす村重の非常なまでの決断力を象徴する物語として語り継がれています。後に彼が出会うことになる覇王織田信長もまた、これと同じく力と恐怖で人を支配する男でした。己の腕力と計算だけを信じて生きる若武者は、やがて時代が引き寄せるように、尾張からやってくる巨大な暗雲へと飲み込まれていくことになります。伝説に彩られた若き日は過ぎ、なお村重と改めた彼は、着実に野望への階段を上り始めていました。主君の娘をめとって池田家の一族衆に食い込んだ村重は、冷徹に時代の流れを観察していました。永禄11年、1568年、尾張から巨大な軍勢が畿内を飲み込みます。織田信長です。信長は足利義昭を将軍として奉じ、圧倒的な武力で京都を制圧しました。この時、摂津の有力黒人であった和田惟政、伊丹親興、そして村重の主君、池田勝政の3人が、摂津三守護として信長から領地を認められます。しかし、村重はこの体制が長く続くとは思っていませんでした。昨日までの権威が今日は紙くずになる。それが戦国の真理です。元亀元年、1570年、信長と石山本願寺による果てしない決戦が幕を開けます。同時に、摂津の内部でも地殻変動が起きました。信長に恭順する当主、池田勝政に対し、池田家の一部が反旗を翻し、勝政を追放してしまったのです。
この下克上を裏で操っていたのが村重と、彼のいとこである豪遊の師、中川清秀でした。彼らは勝正を追い出し、傀儡の当主を立てることで、事実上、池田家の実権を握ることに成功します。己の腕力と知謀だけで、村重は国を動かす立場へと成り上がっていきました。だが、このクーデターを摂津三守護の和田惟政が黙って見過ごすはずはありませんでした。和田は茨城城主の茨城重朝らと結託し、池田家を討伐すべく軍を動かします。元亀2年、1571年8月28日、秋の気配が忍び寄る摂津の国、白井河原。ここで、摂津の覇権をかけた血みどろの決戦が幕を開けます。東岸のぬか塚に陣を構えるのは、和田惟政と茨城重朝が率いる兵たち。対する西岸の馬塚には、村重と中川清秀ら池田勢2500余騎が立ちはだかりました。静まり返った河原に、秋風がすすきの方を揺らします。両軍の間に流れる白井河原の水面だけが無心にきらめいていました。せべえ、先陣は任せるぞ。村重の低い声に中川清秀が獰猛な笑みで答えます。清秀は村重にとって単なる親族ではなく、己の背中を預けられる唯一無二の戦友でした。ホラ貝の音が天をつんざき、静寂は破られます。怒号と馬の稲鳴きが交錯し、両軍が河原の中央で激しく激突しました。先端が開かれるや否や、中川清秀は凄まじい気迫で敵陣に切り込みました。血しぶきを浴びながら、清秀の槍が次々と敵兵をなぎ倒していきます。その視線の先には、敵の総大将、和田惟政の姿がありました。清秀は馬をけたてて惟政に迫り、激しい一騎打ちにもつれ込みます。槍と刀が火花を散らし、幾度かの打ち合いの末、清秀の刃が惟政の急所を捉えました。摂津三守護の一角が、名もない黒人の豪遊によって討ち取られた瞬間でした。清秀の雄たけびが戦場に響き渡る中、村重もまた動きました。彼が標的と定めたのは、もう一人の大将、茨城重朝です。曲を踊らせ、村重は重朝の前に立ちはだかります。荒木村重、水産！重朝もまた名のある武将でしたが、極限まで鍛え上げられた村重の怪力と太刀筋の前には、防戦するのが精一杯でした。鈍い打撃音が響き、村重の一撃が重朝を馬から叩き落とします。村重は見事に茨城重朝の首を高く掲げました。二人の大将を失った和田茨城勢は総崩れとなり、討ち取られた死体が河原を埋め尽くしました。白井河原は名のみで、その水はからくれないの流れに変わったと伝えられています。この大将により、名族茨城氏は滅亡。村重は主を失った茨城城へと無血入城を果たし、名実ともに
摂津の有力武将として名乗りを上げたのです。死臭の漂う戦場を離れ、堅牢な茨城城の天守から領地を見下ろす村重。だが、彼の目には、摂津の小さな領土などすでに映っていませんでした。せべえ、時代が変わるぞ。傍らに立つ中川清秀に、村重は静かに語りかけました。室町幕府の権威は地に落ち、摂津黒人たちの小競り合いなど、やがて来る巨大な波に飲み込まれる。村重が見据えていたのは、将軍、足利義昭すら手玉に取り、畿内を圧倒的な武力で蹂躙しつつある、織田信長という男の存在でした。この乱世を終わらせるのは、信長しかいない。ならば、誰よりも早くあの覇王の懐に飛び込み、信長という力を利用して、己の野望を遂げるまでだ。村重は直ちに信長の側近である堀秀政らに使者を送りました。今よりお味方に参り、いよよこの忠孝を激し申すべく候。信長への絶対的な心中を誓うと同時に、村重は恐るべき提案を付け加えます。さにそうらわば、摂州13軍をば、それがし切り取りに仰せつけられて賜りそうらえかし。私を味方にするならば、この摂津一国、自分の力で切り取って、信長公に捧げてみせよう。それは、一介の武将の言葉としては、あまりにも尊大で、野心に満ちた申し出でした。あまりにも請求すぎます。せめて人質を出して少しずつ信頼を得てからになされては。家臣たちは口々に村重をいさめました。しかし、村重は豪快に笑い飛ばして取り合いません。人質などという小手先の忠誠をあの信長が喜ぶはずがない。実力と野心だけがあの男の心を動かすのだ。村重の読みは的中しました。泥沼化する石山本願寺との戦いに頭を悩ませていた信長は、この無名の荒武者の破天荒な申し出を喜んで了承したのです。運命の歯車が回り出し、村重はやがてあの底知れぬ覇王と直接対面する日を迎えます。時代は大きな転換点を迎えていました。元亀4年、後の天正元年となる1573年の春、信長が擁立したはずの室町幕府第15代将軍、足利義昭は、信長の傀儡であることを嫌い、ついに挙兵に踏み切ります。しかし、信長の武力は、その反抗を容赦なく叩き潰すべく、圧倒的な軍勢を率いて上洛の途についていました。畿内の情勢が風雲急を告げる中、茨城城を手中に収めたばかりの村重は、いち早く動きます。時代の覇者はもはや将軍ではなく、尾張から来たあの男である。村重は、細川藤孝と共に、近江の国の大津、大阪の関まで出向き、上洛してくる信長を出迎えるという行動に出たのです。大阪の陣所。そこには、ただならぬ威圧感が漂っていました。ずらりと並ぶ尾張、美濃の屈強な武将たち。
その奥に天下不武を掲げ、神仏すら恐れぬ覇王織田信長が将棋に腰を下ろしていました。門閥や血筋を一切重んじず、実力と合理性だけで人を評価し、使えなくなれば容赦なく切り捨てる冷徹な男。村重はその信長の陣幕へと通されます。一介の地方武将に過ぎない村重にとって、これは己の命と野望を天秤にかける究極の賭けでした。村重は信長の前に平伏しました。後世に描かれた絵本「太閤記」には、この時の両者の息詰まる対面が記されています。摂津の国は13軍に分かれ、小競り合いが絶えませぬ。頭を下げたまま、村重は静かに、しかし力強い声で切り出しました。それがしに切り取りを申し付けくだされば、神明を賭して摂津一国を鎮めてご覧に入れまする。周囲の織田家臣たちは、この新参者の途方もない豪語に息を飲みました。信長の力を背景にするとはいえ、自分に摂津一国を任せろというのです。陣幕の中に重苦しい沈黙が降りました。信長は目の前に平伏する巨漢の男を冷たい蛇のような目で見下ろしています。大きく出たな。信長の口元にかすかな笑みが浮かびました。しかしその笑みには、相手の底の浅さを見透かすような冷酷な響きが含まれていました。言葉だけで野心を語る者はいくらでもいる。問題は、お前にそれだけの器量と覚悟があるかどうかだ。次の瞬間、信長は予想外の行動に出ます。チャキッ。鋭い金属音が鳴り、信長は腰の刀を抜き放ちました。周囲の家臣たちが色を失い、身構えます。信長は抜き身の刀を片手に持つと、傍らに置かれていた盆の上の饅頭を剣先で無造作に突き刺しました。一つ、二つ、三つ。刃の先に饅頭が刺さった状態のまま、信長は刀をスッと村重の鼻先へ突きつけました。食してみろ。信長の声は低く、凄みを帯びていました。刀の鋭い切っ先が、村重の顔のほんの数寸のところで冷たい光を放っています。食してみろという言葉は、文字通りの意味ではありませんでした。少しでも恐怖で顔を引きつらせるか、ためらって身をのけぞらせるか。もし一瞬でも怯えを見せれば、この男は使い物にならない。その時は、この刀がそのまま村重の喉元を貫くかもしれない。それは、人を道具として値踏みする信長ならではの狂気じみたテストでした。陣幕の中は、水を打ったような静寂に包まれました。名だたる織田の猛将たちでさえ、信長のこの異常な振る舞いに青ざめ、固唾を飲んでいます。あの男は切られる。誰もがそう直感しました。しかし、村重は違いました。38歳になっていた村重は、
数々の血の修羅場をくぐり抜けてきた男です。力と恐怖が支配する世界ならば、己の腕力と度胸で応えるまで。彼は微動だにせず、眼前の白人を見つめ返しました。ありがたく、頂戴つかまつりまする。村重は落ち着き払った声で答えると、スルスルと執行して信長にすり寄りました。そして、眼前の剣先に向かって、カッと大口を開けたのです。迷いはありませんでした。村重は鋭い刃先ごと饅頭に食らいつき、一口でむしゃむしゃと平らげてみせたのです。口の中を切るかもしれない、喉を突かれるかもしれないという恐怖をみじんも感じさせない豪快な振る舞いでした。村重が饅頭を飲み込むと、再び重い沈黙が戻りました。信長は刀の先から見事に饅頭だけを食いちぎった村重の顔をまじまじと見つめています。その目から先ほどの冷たい光が消え去っていました。やがて信長の喉の奥から低い笑い声が漏れ、それは瞬く間に陣幕を震わせるほどの高笑いへと変わりました。はっはっはっは、見事なり。信長は刀を鞘に収め、膝を叩いて喜びました。これぞ日本一の器量なり。信長は村重の並外れた胆力と覚悟を激賞しました。陰徳太平記によれば、信長はこの時大いに感じ入り、腰に刺していた義弘の脇差しと雁の絵が描かれた名品を自らの手で村重に下賜したと伝えられています。狂気ともいえる挑発に命がけの度胸で応えてみせた村重。彼はこの瞬間、戦国の覇王による死のテストに見事満点で合格したのです。この出会いは二人の関係性の本質を物語っています。信長にとって家臣とは自らの天下布武を実現するための道具でした。そして村重は最前線で命を懸けて働く最良の道具として信長に見出されたのです。村重もまた信長という強大な力を利用して己の野望を遂げようとしていました。狂気と野心が奇妙に共鳴し合い、二人の間に主従という名の異様な絆が結ばれた瞬間でした。信長の寵愛と信頼を勝ち取った村重は、その足で将軍足利義昭との戦いにも従軍します。畿内から義昭を追放し、室町幕府を事実上滅亡させたこの戦いにおいて、村重は先陣を受けたまわり、目覚ましい軍功を挙げました。信長の期待に、己の武力で完璧に応えてみせたのです。摂津のことは万事頼む。信長からのこの上ない信任を得た村重は、ついに守護伊之下、摂津の神に任ぜられます。一介の地方家臣の家に生まれた男が、ついに一国の主へと飛躍したのです。30代後半にして摂津の神となった村重の勢いは、もはや誰にも止められません。彼は茨城城へ凱旋すると、かつての主家である池田氏の残党を一掃し、自らの足元を固めます。さらに、近隣の黒人たちを次々と屈服させ、あるいは信長の意向を背景に恭順させていきました。力と知謀、そして信長という後ろ盾を得た荒木村重は、摂津の国において絶対的な権力者へと上り詰めていきます。村重の栄光の陰には、
常に彼を支える同志の存在がありました。白井河原で共に血を浴びたいとこの豪遊、中川清秀。そして、高槻城を任されることになるキリシタン武将、高山右近。彼ら有能な配下を要所に配置することで、村重は摂津全土を鉄の結束で支配しようとしていました。下克上の世を己の力だけで泳ぎ切り、ついに手にした一国一城の主という座。野心家荒木村重の人生はまさに絶頂期を迎えようとしていました。しかし彼が仕えた主君は気まぐれで残忍な覇王織田信長です。信長という太陽に近づきすぎた者はその強烈な熱に焼かれる運命にあります。今はまだ信長の最高の道具として重宝されている村重ですが、この狂気じみた関係がいつまでも平穏に続く保証はどこにもありませんでした。それでも今の村重の目には輝かしい未来しか映っていません。摂津を真に平定した証として、彼は次なる巨大な事業へと着手することになります。それが戦国史にその名を刻むことになる比類なき名城の建設でした。天正2年、1574年11月、村重は摂津平定の総仕上げとして、古くからこの地を支配していた伊丹親興を滅ぼし、その居城を陥落させます。一介の家臣から身を起こした男が、ついに名実ともに摂津の頂点に立った瞬間でした。村重は信長の命により、この城の名を有岡城と改めます。己の野望の拠点として、また摂津一国を支配する国主の居城として、村重はこの地に戦国の常識を覆す前代未聞の巨大城塞を築き始めます。それは腕力と知謀だけで成り上がってきた彼が、自らの富と権力のすべてを注ぎ込んだ必勝の事業でした。有岡城が築かれた伊丹の地は、西国から京へと向かう街道筋の要衝です。さらに東には稲川が流れ、なだらかな伊丹段丘の大地と低湿地が天然の要害を形成していました。村重はここに単なる武将の居館や戦のための砦ではなく、全く新しい概念の城を構想します。これまでの戦国時代の城といえば、いざ戦になれば領民や町を捨て、険しい山奥の城に武士だけが立てこもるのが常識でした。しかし村重は、領民たちが暮らす城下町全体を丸ごと一つの巨大な防衛網で包み込むという、極めて壮大かつ合理的な計画を立てたのです。村重が目指したこの防衛システムは、総構えと呼ばれます。本丸や二の丸だけでなく、家臣たちの侍屋敷、さらには商人や職人が住む町屋、そして寺院に至るまで、大地上の町全体を深い堀と高い土塁でぐるりと囲い込んだのです。敵が攻めてきても、領民や富を場外に奪われることはありません。村重は、摂津全土の黒人や地侍たちを巧みに統制し、最新の築城技術と莫大な資金を惜しげもなく投入して、この総構えを完成へと近づけていきます。城の内部には複雑な迷路が巡らされ、敵の侵入を許さない緻密な設計が施されていました。防御の要となる東西南北の急所には、強力な出城が配置されました。北の砦と呼ばれる野々宮砦、さらに岸の砦、
女郎塚砦、日踊塚砦、そして南の小屋口砦。地形の段差を巧みに利用して作られたこれらの砦には、最も屈強な兵と頼りになる武将たちが配置され、さながら有岡城を守る鋭い牙として機能します。この町ぐるみの総構の城塞は、日本における近世城郭の先駆けとも言われ、後年の豊臣秀吉が築く大阪城などにも影響を与えたとされています。村重にとってこの絶対的な防衛拠点は、己の力を天下に誇示する巨大な鎧でもありました。さらに、広大な総構の中心となる本丸には、日本最古級とも言われる天守がそびえ立っていました。それは戦いのための武骨な監視塔ではなく、富と権威の象徴として、瓦葺きの屋根や石垣を多用した壮麗な姿だったと伝えられています。泥沼のような乱世を腕力一つで生き抜き、数々の敵を打ち倒してきた村重。彼の激しい野心と執念は、この有岡城という圧倒的な物理的空間として結実したのです。高くそびえる天守の最上階から伊丹の城下を見下ろすとき、村重の胸には摂津一国を完全に掌握したという深い満足感が広がっていたはずです。有岡城の異様は、海を渡ってやってきた外国人の目にも留まっています。天正4年、1576年の冬、キリスト教の布教のために諸国を巡っていたポルトガルの宣教師、ルイス・フロイスがこの地を訪れました。数々の日本の城郭を見てきたフロイスでさえ、この巨大な城塞都市の規模には驚嘆を隠せませんでした。彼は本国に宛てた書簡の中で、有岡城の姿と村重の様子を詳細に書き残しています。西洋の知識人の視点を通しても、当時の有岡城がいかに最先端で、巨大な権力と富の象徴であったかが生々しく伝わってくるのです。フロイスは書簡にこう記しています。我らは宵の口に伊丹と称し、甚だ壮大にして見事なる城につきたり。さらに村重はフロイスを直ちに引見し、非常なる歓待でもてなしました。村重はキリスト教の庇護を約束し、新たに築造せる彼の壮麗なる城を日中に完せんと欲し、翌日はぜひ昼食を共にしたいと上機嫌で語りかけたといいます。自らが心血を注いで築き上げたこの城を異国の使者に見せびらかしたくてたまらない。そんな村重の誇らしげで、どこか無邪気なまでの自負心が、フロイスの記録から浮かび上がってきます。外国人をも圧倒するこの巨大城塞は、単なる軍事拠点ではありませんでした。果てしない戦乱に苦しんできた摂津の人々にとって、有岡城は命と財産を守る巨大な盾だったのです。総構の城下には、村重の圧倒的な武力と保護を求めて、多くの人々が集まってきました。商人たちが集い、職人たちが技を競い合い、城内はさながら一つの独立国家のような活気に満ち溢れていきます。昨日の味方が今日は敵になる狂った時代の中で、有岡城の分厚い土塁の内側だけは、奇跡のような平和と繁栄の空間が保たれていたのです。この男ならば、我々を乱世から救ってくれるかもしれない。領民や家臣たちは、
己の腕一つで国主へと成り上がった怪力無双の男に熱い期待と未来を託していました。村重もまた信長から与えられた摂津の神としての責任と自分を慕う者たちへの情愛を胸に刻んでいたはずです。暴君を討ち、数々の敵をなぎ倒してきた血塗られた手で、今度は人々を守るための国づくりに邁進する。有岡城の繁栄は村重にとって単なる野心の到達点ではなく、一人の国主として領民の期待に応えたという何よりの証でもありました。天正の初め、総構の巨大城塞の完成とともに、荒木村重の人生は文字通り絶頂を極めていました。覇王織田信長の寵愛を一身に受け、難攻不落の城を構え、あまたの有能な家臣と領民に慕われる摂津一国の主。これ以上望むべくもない栄華を手にした村重の顔からは、かつて血で血を洗う下克上の道を歩んでいた頃のあの飢えた狼のような殺気はすっかり消え去っていました。しかし、この完璧すぎる防衛拠点が、やがて彼自身を閉じ込め、数千もの命を道連れにする絶望の檻に変わることを、今の村重は知る由もありませんでした。天正2年の秋、壮麗な有岡城が完成し、荒木村重は摂津国主としての地位を盤石なものとしました。領民たちは平和と繁栄を謳歌し、城下町は活気に満ち溢れています。しかし、時代は下克上が吹き荒れる戦国乱世の真っ只中です。昨日まで味方だった者が今日には寝首をかきに来る。息の詰まるような緊張感が常に村重の周囲を取り巻いていました。血塗られた太刀を振るい、力だけを信じて生き抜いてきた村重にとって、真に心が休まる場所はどこにもないように思えました。そんな怪力無双の荒武者が、ただ一つ、心の平穏を見出せる場所がありました。それが、茶の湯の世界だったのです。村重は、千利休や津田宗牛といった堺の一流の茶人たちと親しく交流を重ねていました。戦場での甲冑を脱ぎ捨て、身一つでにじり口から狭い茶室へと身をくぐらせる。そこは、外の血生臭い世界とは完全に隔絶された絶対的な静寂の空間です。湯の湧く松風の音だけが響く中、村重は血塗られた己の手を見つめ、静かに茶碗を両手で包み込みます。茶器の手触り、一服の茶のぬくもりが張り詰めた武将の神経をゆっくりと解きほぐしていくのです。天下の覇者たる信長が茶器を権力と富の象徴として扱ったのに対し、村重は茶の湯の精神そのものに深く傾倒していきました。静寂に包まれた茶室の中で名器をめでるとき、村重の顔からは飢えた狼のような殺気は消え失せています。命のやり取りに明け暮れる戦国武将にとって、死と隣り合わせの日常から解放されるこのひとときは、何にも代え難い救いでした。後に利休七哲の一人に数えられるほど、村重は茶の湯に没頭し、その深い精神性を吸収していきます。豪遊無双の荒武者という表の顔と、茶を愛する静かな求道者という裏の顔。村重の心の中には相反する二つの魂が同居していました。
そして、この茶の湯を通して培われた深い精神性こそが、後に彼の運命を大きく左右することになるのです。茶室の静寂とともに、村重の心を癒してくれたもう一つの存在がありました。それは、今陽気と称されるほど、絶世の美貌を持った側室、ダシの方です。戦場から有岡城へと帰還する村重を、ダシはいつも変わらぬ穏やかな笑みで出迎えました。彼女の気高い美しさと深い愛情は、血に濡れた村重の心に寄り添い、荒ぶる魂を優しく包み込んでくれたのです。身分や野心にとらわれない真実の情愛がそこにはありました。二人の間には、後に浮世絵の祖、岩様田兵衛となる可愛らしい男の子も誕生しています。剛腕で摂津一国を切り取った覇者も、資質に戻れば、ただの一人の父親に過ぎません。無邪気に笑う幼子を抱き上げ、その柔らかな頬に自らの武将髭をこすりつける村重。その傍らで、ダシが微笑ましく見守っています。力と恐怖だけが支配する乱世において、家族と過ごすこの温かな時間は、村重にとってまさに奇跡のような幸福でした。このささやかな平穏と、自分が築き上げた有岡城の繁栄が、いつまでも続くことを村重は祈ったに違いありません。しかし、彼が仕える主君は、そんな束の間の安息を許してくれる男ではなかったのです。村重が茶の湯と家族に安らぎを求めていた頃、畿内の情勢はさらに激しさを増していました。織田信長の天下統一事業において最大の障壁となって立ちはだかったのが、大阪に巨大な勢力を誇る石山本願寺です。剣女上人率いる本願寺は全国の門徒に檄を飛ばし、信長に対する徹底抗戦の構えを見せていました。進む者は往生極楽、退く者は無間地獄。絶対的な信仰心で結束した10万とも言われる一向宗徒たちは、死を恐れぬ凄まじい熱量で織田軍に襲いかかります。それは武将同士の領地争いとは次元の異なる血で血を洗う宗教戦争、石山合戦の幕開けでした。信長はこの狂信的な抵抗を粉砕するため、自らの軍団を総動員して石山を包囲します。そしてこの泥沼の最前線に立たされたのが、大阪に隣接する摂津国主荒木村重でした。信長にとって家臣は己の野望を叶えるための道具です。使える道具は壊れるまで徹底的に使い倒す。畿内最強の軍事力を持つ村重は、信長にとってまさに最良の道具に他なりませんでした。村重は摂津の神という名誉と引き換えに、休む間もなく石山攻めの第一線司令官として駆り出されることになります。石山本願寺の防御は鉄壁であり、毛利水軍からの海上補給も受けていたため、戦線は完全に膠着していました。村重は野田や福島に砦を築き、水路を封鎖し、幾度となく一向宗徒の突撃を跳ね返し続けます。今日もまた陣地に敵の鉄砲の轟音が鳴り響き、味方の兵たちが次々と血の海に沈んでいきます。信長からは一気に攻め滅ぼせという冷酷な命令が絶え間なく届けられます。しかし、どれほど敵を討ち取っても
信仰に命を捧げる門徒たちは次から次へと湧いてくるのです。終わりの見えない死闘の中で、村重の軍勢は確実に疲弊していきました。激戦の合間、血と泥に濡れた顔を拭いながら、村重はふと有岡城の方角を見つめます。あの壮麗な天守の下には、出汁の優しい微笑みと幼子の温かい肌がある。そして一服の茶がもたらす深い静寂がある。なぜ自分はこんな地獄のような場所で命を削って戦い続けているのだろうか。信長という覇王のために己の部下たちを次々と死地に追いやる意味はどこにあるのか。疲労困憊した村重の心にこれまで感じたことのない黒い疑念のシミが広がり始めていました。有岡城での束の間の栄華と泥沼の戦場で流されるおびただしい血。あまりにも残酷な落差が村重の精神をギリギリまで削り取っていきます。狂気ともいえる信長の天下不武にこのまま付き従っていれば、やがて自分も、そして愛する家族もこの血の濁流に飲み込まれてしまうのではないか。村重の直感は恐ろしいほどの正確さで未来を予見していました。信長という巨大な歯車に組み込まれた村重の背後に、彼の運命を決定的に狂わせる暗く冷たい破滅の足音が忍び寄っていたのです。天正4年、1576年、荒木村重は摂津の平穏を楽しむ間もなく、苛烈な最前線へと駆り出されていました。標的は大阪に強大な勢力を誇る石山本願寺です。室町幕府を滅ぼし、破竹の快進撃を続ける織田信長にとって、この宗教勢力は天下統一を阻む最大の障壁でした。有岡城という巨大な要塞を完成させ、一国の主として栄華の絶頂にあった村重。しかし、その栄光の座は、終わりの見えない泥沼の戦争への入り口に過ぎなかったのです。休む間もなく戦線に駆り出される日々が始まり、血みどろの石山合戦が村重の運命を少しずつ狂わせていきます。信長にとって家臣とは一体何だったのでしょうか。後年の歴史家は、信長は自分の役に立つすべての道具が好きだった。村重は最良の道具の一つだった。と評しています。門閥や血筋を気にせず、実力さえあれば大抜擢する信長の合理主義。それは、裏を返せば、有能な人材を道具以上の道具として徹底的に酷使するということでした。畿内最強の軍事力を持つ村重は、信長にとって本願寺を打ち砕くための最も便利な道具に他なりません。自分の手柄のために戦うのではなく、巨大な歯車の一部としてひたすら身をすり減らす日々が始まりました。村重は摂津の最前線である野田や福島に砦を築き、水路を封鎖しようと試みます。さらに有岡城をはじめとする10カ所に城塞を構築し、本願寺への包囲網をじりじりと狭めていきました。しかし、どれほど敵を討ち取り、防衛線を押し上げても、信仰に命を捧げる門徒たちは、次から次へと湧いてきます。味方の兵たちもまた、昨日まで親しくしていた者たちが、次々と血の海に沈んでいきました。死を恐れぬ相手との戦いは、武将としての誇りや戦術を無意味なものに変え、ただ
兵たちの精神を削り取っていくだけでした。そこへ、さらに恐るべき敵が立ちはだかります。中国地方の覇者、毛利輝元が本願寺の救援に乗り出してきたのです。天正4年7月、大阪湾の木津川口において、両陣営の水軍が激突しました。瀬戸内海の制海権を握る毛利水軍は、宝禄火矢を用いた巧みな戦術で、織田の水軍を完膚なきまでに打ち破ります。燃え盛る戦団を尻目に、毛利勢は悠々と石山へ大量の兵糧や弾薬を運び込んでいきました。陸からどれほど包囲の輪を縮めても、海からの補給路が断たれない限り、本願寺は決して落ちません。海の制海権を奪われたことで、石山合戦は完全な泥沼へと突入しました。村重の軍勢は終わりの見えない包囲戦の中で、いたずらに体力と気力を消耗していきます。なぜ自分はこれほどまでに血を流さなければならないのか。陣屋の天幕で泥にまみれた兜を脱ぎ捨てながら、村重は深くため息をつきました。有岡城の茶室で見出したあの一服の茶の静寂が遠い幻のように感じられます。ふるさとの城で待つ美しき妻ダシや無邪気な幼子の顔を思い浮かべるたび、この凄惨な現実との落差が村重の胸を締め付けました。我々はいつまで信長公の捨て駒として使われるのか。重臣たちの中からも密かにそんな不満のさざ波が聞こえ始めていました。彼らもまた休む間のない出陣と死と隣り合わせの日常に疲れ果てていたのです。力で成り上がり、力でねじ伏せてきた村重の統率力も、この極限状態の中では少しずつ揺らぎを見せ始めています。戦国の世とはいえ、あまりにも非情な信長のやり方に、最前線の将兵たちの心は静かに、しかし確実に離れつつありました。天正6年、1578年の秋が近づいていました。果てしない石山合戦に忙殺される村重の精神は、すでに限界近くまで削り取られていました。栄光の座であるはずの摂津国主という立場が、今や彼自身を縛り付ける重い鎖となっています。そんな猜疑心と疲労が極限に達した有岡城に、一つの致命的な報告が飛び込んできます。それは、信長の逆鱗に触れるには十分すぎる恐ろしい裏切りの噂でした。張り詰めていた糸が切れるかのように、村重を決定的な破滅へと突き動かす事件が起ころうとしていたのです。天正6年、1578年の秋、終わりの見えない石山合戦の膠着状態が続く中、有岡城に不穏な風が吹き込みました。事の起こりはほんの些細な、しかし戦国の世においては致命的な噂でした。村重のいとこであり、最前線の茨城城を預かる中川清秀の陣営で軍律違反が発覚したというのです。それは清秀の部下たちが夜な夜な小舟に乗って敵である石山本願寺へ忍び込んでいるという内容でした。彼らは兵糧の欠乏に苦しむ一向宗徒たちに密かに米を横流しして利益を得ていたのです。敵に塩を送るならぬ、敵に兵糧を売る。血みどろの包囲戦を続けている最中にあってはならない言語道断の裏切り行為でした。
村重自身は全く預かり知らないことでしたが、総司令官としての監督責任を問われることは免れません。そして何より恐ろしいのは、この些細な横流しの噂がすでに安土城にいる織田信長の耳に達してしまったという事実でした。荒木摂津守に逆進の企てあり。単なる軍律違反がいつの間にか村重自身の謀反の噂へとすり替わり、安土へ中心されていたのです。身に覚えのないことだ。直ちに安土へ参り、信長公に申し開きをいたそう。村重はすぐさま釈明のための出仕を決意します。自らの忠誠を誠心誠意伝えれば、必ずや信長も理解してくれるはずだ。しかし、有岡城の重臣たちは、青ざめた顔で村重の出立を強く引き止めました。家老の荒木島の守や中川清秀らは、口々に信長の恐ろしさを説き始めます。彼らは戦場での酷使に疲れ果て、もはや信長のために命を懸けることに限界を感じていたのです。後世に書かれた陰徳太平記は、この時の家老たちの悲痛な訴えを克明に記しています。上様が上辺はお許しになられたとしても、決して真に受けてはなりませぬ。彼らは床に頭をこすりつけるようにして村重に迫りました。信長公の憶せとして、一度過ちを起こした者のことは終生お忘れにならず、事のついでがあるときに必ず攻め滅ぼしてやるという執念を持ち続けるお方です。今安土へ向かえば、運よく許されたとしても、いずれ必ず些細な理由で破滅させられる。それが信長という男の残酷な本性だというのです。重臣たちの言葉は、村重の心に潜んでいた黒い疑念を激しく揺さぶりました。かつて摂津を支配していた和田惟政ら三守護も、信長に使い倒された挙句、村重自身の手で滅ぼされました。用済みとなった道具は必ず廃棄される。それは村重自身が誰よりもよく知る織田軍団の冷酷な掟でした。さらに宣教師ルイス・フロイスの記録によれば、村重の家臣たちは戦争の危険と苦労にさらされず、心置きなく平穏に過ごしたいと願い、村重に反逆をそそ流したとされています。彼らの恐怖と疲労はすでに沸点に達していました。殿、もはや思案の余地はありませぬ。安土へ行けば殺されますぞ。家老たちは血走った目で村重を取り囲みました。内々に毛利家より深く頼まれの旨もござる。輝元様にご一味することこそ上策でござろう。西の巨大な覇者毛利輝元、そして大阪の石山本願寺、彼らと同盟を結べば信長の軍勢を摂津で食い止め、天下の形勢を覆すことができる。恐怖に駆られた家臣たちは生き延びるための一発逆転の賭けを村重に強要し始めたのです。村重は重臣たちの言葉にじっと耳を傾けたまま沈黙を守っていました。己の腕力と知謀だけで摂津一国の主へと成り上がり、信長の期待に応え続けてきた誇り。茶の湯の静寂を愛し、愛する妻や子と過ごす有岡城での満ち足りた日々。
もし信長に反旗を翻せば、これらすべてを失うどころか、一族郎党が血の海に沈むことになるかもしれない。しかし、信長という男のあの蛇のように冷たく、人を値踏みする眼差しを思い出すと、背筋に冷たい汗が伝うのを止められませんでした。信長に弁明の機会を求めるか、それとも家臣たちの声に従って刀を抜くか。村重の心の中で二つの道が激しくぶつかり合います。力で成り上がった武将にとって家臣の信頼を失うことは自らの破滅を意味します。恐怖に怯え、毛利への寝返りを叫ぶ彼らを力でねじ伏せ、無理やり安土へ連れて行くことはもはや不可能でした。有岡城の分厚い土塁の内側には、主君への疑心暗鬼と破滅への恐怖が重く立ち込めています。運は天にある。村重は誰にともなく低くつぶやきました。かつて池田勘右衛門を打ち果たし、己の力だけを信じて血塗られた道を歩み始めたあの頃、自分の運命は自分で切り開くしかない。それが戦国の掟ではないか。巨大な権力の歯車としてすりつぶされるのを待つくらいなら、己の力をすべてかけて大博打に出るべきではないのか。狂気に満ちた家臣たちの熱気を浴びながら、荒木村重という男の運命は、後戻りできない暗黒の淵へと、ゆっくりと傾き始めていました。しかし、いざ天下の覇王に弓を引くとなれば、一族や領民を巻き込む取り返しのつかない地獄が待っています。村重は反逆へ流行る家臣たちをひとまず鎮めると、破滅を避ける最後の望みをかけて決断を下しました。身に覚えのないことだ。自ら安土に赴き、上様に申し開きをしよう。天正6年、西暦1578年の10月23日、村重は嫡子の村次を伴い、わずかな友を連れて有岡城を出発しました。自らが築き上げた信頼と実績があれば、あるいは信長の疑いを晴らすことができるかもしれない。そう信じての行動でした。しかし、道中の山崎に差し掛かったとき、事態は急転します。有岡城から荒木島の守や中川清秀ら重臣たちが血相を変えて追いついてきたのです。彼らは村重の前に立ちふさがり、安土への出資を強硬に引き止めました。重臣たちが必死に説得を試みる中、さらに決定的な知らせが飛び込んできます。安土の屋敷に留守居として残していた家臣から早馬が駆け込んできたのです。殿の陰謀は明白であると、安土でのご詮議がすでに決定いたしました。さらに村重の親戚にあたる明智光秀からも同じく早馬で警告が届いていたといいます。上様はもってのほかのお怒りであり、安土につけば即座に誅殺されることは明白。決して来られてはなりませぬ。この恐るべき報告が村重の心にあった対話による解決という細い希望の糸を完全に断ち切りました。殿、もはや思案の余地はありませぬ。一刻も早く有岡城へお戻りを。荒木島の守ら家臣たちは地に額をこすりつけるようにして懇願しました。村重は静かに目を閉じました。己の命を長らえさせるためには、もはや前に進む道は残されていません。
乱世を腕力一つで生き抜き、信長の最高の道具として身をすり減らしてきた日々が脳裏をよぎります。その果てに待っていたのが、一方的な中殺の裁きでした。村重はゆっくりと目を開けると、きびすを返し、再び有岡城へと足を踏み出しました。それは、信長との決別を意味する、後戻りのできない一歩でした。有岡城に帰還した村重は、すぐさま全軍を招集し、軍議を開きました。大広間に並みゆる将兵たちの前には、もはや信長に忠誠を誓う摂津の神の顔はありませんでした。すべてをかけて巨大な覇王に挑む一人の誇り高き反逆者の姿がそこにあったのです。村重は居並ぶ家臣たちを見渡し、腹の底から響くような声で宣告しました。我、安土に来せば即時中罰の企てあるを知り、思いとどまってここに籠城を決意した。張り詰めた空気の中、村重の力強い言葉が不安に怯える将兵たちの心に火をつけていきます。運は天の司るところ。命を星に任せて敵を刀の下に取りひしぐのだ。村重の言葉は熱を帯びていきます。彼は信長という圧倒的な暴力にただ怯えて死を待つのではなく、己の運命を自らの手で切り開くことを宣言したのです。籠城を重ねている間に、日頃より盟約を結ぶ毛利の軍勢が必ずやご詰めとしてやってくる。内外から敵を一気に追い立て、京に上り、即時安土を攻めて、信長不死を切腹に追いやってくれようぞ。その壮大な構想は、絶望の淵にあった城兵たちに、一筋の強烈な光を見せました。その後は、備前より西は毛利が成敗し、播州より東はこの村重が支配すれば、天下は我が思いのままである。その時は、面々の勲功次第で国や軍を褒章に取らせ、栄華の春を迎えさせてやるぞ。それは単なる夢物語ではなく、彼らを鼓舞するための最大の約束でした。そして村重は、家臣たち一人一人を強い眼差しで見据えます。死しては名のため、子孫のため、生きては身のため、栄誉のため、随分と粉骨の働きを頼むぞ。この強気な宣言に、一兵卒に至るまでが奮い立ち、その息は天をつくほどに高まったと、陰徳太平記は伝えています。村重のこの大言相互は、決して窮鼠の虚勢ではありませんでした。彼の背後には、信長包囲網を形成する巨大な勢力との綿密な密約が存在していたのです。信長の宿敵である大阪の石山本願寺賢如上人からは、血版を押した起請文が届けられていました。そこには、たとえ信長が死んで天下の形勢が変わっても、決して村重を見放さない。領内の百姓を離反させるようなこともしない。と、固い約束が記されていました。宗教的権威と強大な民衆の力を持つ本願寺との同盟は、村重にとってこれ以上ない強力な盾となります。さらに、賢如からの起請文には、村重の摂津支配を永代認め、さらにもう一国の領土を与えるよう、将軍足利義昭に交渉するという極めて魅力的な条件も提示されていました。当時、畿内では
将軍義明の暗躍により、大和の松永久秀や播磨の別所長春、丹波の畑野秀治ら有力な武将たちが次々と信長に反旗を翻す異常事態が起きていたのです。信長包囲網の足音は確実に摂津のすぐそばまで迫っていました。部下による兵糧横流しの疑惑をかけられた以上、織田家中においてこれ以上の立身出世は望めない。そればかりか、このまま織田方にとどまれば、この包囲網に自らも押しつぶされるやもしれぬ。村重の胸中には、そんな冷酷な現実への絶望もありました。ならば、反信長勢力が一斉に放棄している今こそ、毛利や本願寺と固く手を結んで覇王を打ち倒し、自らの腕力で新たな領土を切り取る時ではないか。生き残るための苦渋の選択は、村重の心の中で確かな勝算を伴う反逆のシナリオへと変わっていったのです。さらに、西の覇者である毛利輝元からも具体的な支援の確約が届いていました。毛利氏からは同盟の証として太刀や大量の銀子などの進物が村重や重臣たちに送られています。当時、瀬戸内海から大阪湾に至る制海権は無敵を誇る毛利水軍が完全に掌握していました。彼らが海から物資や兵を補給し続けてくれる限り、有岡城や本願寺が干上がることはありません。村重はこの強固な同盟関係と地の利を冷静に計算した上で、勝算のある大博打に打って出たのです。毛利が西から攻め上がり、本願寺が背後を脅かし、村重が摂津で信長の進軍を食い止める。この作戦が成功すれば、無敵の織田軍団といえども完全に分断され崩壊するはずでした。それは恐怖に駆られた無謀な反逆ではなく、天下の形勢を一変させる可能性を秘めた理にかなった戦略だったのです。決意を固めた村重の行動は迅速でした。彼はすぐさま信長に内通していた忠城の塩川ほうきの神のもとへ兵を差し向け、これを血祭りにあげます。自らの陣営に潜む裏切り者を粛清し、戦いの覚悟を内外に示したのです。荒木摂津の神に逆進の企てあり。その凶報は早馬によって直ちに安土城の織田信長のもとへと届けられました。天下統一の総仕上げに取り掛かっていた覇王にとって、それは耳を疑うような知らせでした。一介の地方武将から引き上げ、畿内最強の軍団を預け、最も重用してきた最良の道具が突如として牙を剥いたのです。しかも村重が支配する摂津は中国地方や播磨へと続く交通の要衝。ここが敵に回れば織田軍の西国攻略ルートは完全に分断されてしまいます。冷徹な信長もこの時ばかりはただならぬ愁傷狼狽ぶりを見せたと伝えられています。村重謀反の激震は播磨の地で三木城の別所長春を包囲していた羽柴秀吉の陣営にも届きました。あの村重殿が上様に弓を引いたと申すか。秀吉にとって村重は共に畿内の最前線で血と泥にまみれて戦ってきた無二の戦友でした。村重の豪勇と実直な性格を誰よりも知る秀吉は、彼が己の野心だけで反逆する男ではないと直感します。抜群の勇者に集まる精進類の妬みか、それとも果てしなき戦への絶望か。理由はどうあれ、
このまま村重が信長と激突すれば、かつての同僚は逆進の汚名を着せられ、一族郎党ことごとく血の海に沈むことになります。秀吉は播磨の陣を諸将に任せると、わずかな馬回りだけを連れて急ぎ引き返しました。そして京都へ向けて出陣の準備を進める信長のもとへ駆け込み、強く願い出たのです。お許しいただけますなら、今一度この秀吉が村重殿に意見を加え、前の忠義を継がせてご覧に入れまする。良きように任せる。信長からの短い許しを得ると、秀吉は休む間もなく、直ちに摂津の伊丹有岡城へと馬を走らせました。もはや信長も村重に対して一縷の望みを託すしかなかったのです。秋風が吹きすさぶ中、秀吉はわずかな共回りだけを連れ、西国街道をひた走ります。目指す有岡城は、今や完全に織田家と敵対する軍事要塞と化していました。数万の兵がこもり、殺気に満ちた敵の本城へ、丸腰に等しい少人数で乗り込む。それは、一歩間違えれば自らの首が飛ぶ、狂気の沙汰とも言える行動です。しかし、秀吉の胸には、何としても友の破滅を止めたいという熱い友情だけが燃えたぎっていました。村重殿ならば、必ずわしの言葉に耳を傾けてくれるはずだ。秀吉は、己の命を賭して、固く閉ざされた有岡城の門を叩きました。羽柴筑前の神殿、ただいま単身にてお着きにござる。有岡城の広間に飛び込んできた知らせに、村重は耳を疑いました。これから命がけで戦おうとしている敵軍の将が、護衛もつけずに城へ乗り込んできたというのです。筑前が、わしに会いに来たというのか。不意の来訪に驚きながらも、村重は直ちに身につけていた武装を解きました。そして衣服を整えるのももどかしく、丸腰の姿で秀吉を迎え入れます。広間に通された秀吉の目には、極限の重圧に耐えかね、焼死しきった旧友の姿が映っていました。村重殿、大義にござる。秀吉は村重の顔をじっと見つめながら、静かに口を開きました。秀吉には、村重がなぜ反逆に追い込まれたのか、痛いほど察せられました。家臣たちの恐怖と猜疑心、終わりの見えない戦いへの疲労、そして、信長という冷酷な主君への恐怖。それらが複雑に絡み合い、この怪力無双の男を逃げ場のない絶望の檻へと追い詰めたのです。だが、このまま戦えば、待っているのは確実な滅亡と、子孫の妻子すら絶たれるという無念の結末しかありません。秀吉は、身を乗り出すようにして村重に語りかけました。ご返は昔のよしみを忘れずにおられるか。秀吉の声はかすかに震え、その目には涙が浮かんでいました。今一度信長公に陳謝し、身に咎がなきことを申し述べられよ。そうすれば必ずや道は開ける。理屈ではありませんでした。それは共に視線をくぐり抜けてきた戦友の魂からの叫びでした。信長公にお許しの御心あればこそ、
我が輩にこの役目が任されたのである。このまま旗を巻き、兵を伏せて降伏してほしい。秀吉の説得には、策や駆け引きを超えた、純粋で熱い友情がこもっていました。ご返も、かく申す秀吉にお任せあれ。この秀吉が、ご返のために命を懸けてよくよくお取りなし申すゆえ。秀吉は畳に手をつき、涙ながらに頭を下げました。城内の殺気だった空気の中で、一回の敵将がこれほどまでに心を砕き、命を懸けて自分を救おうとしてくれている。村重はその姿に深く心を打たれ、じっと目を閉じたまま頭を垂れて聞き入っていました。どれほど時間が流れたでしょうか。やがて村重はゆっくりと目を開き、静かに秀吉を見つめ返しました。ご返の切々たるご諌め、拝観に命じてありがたく存ずる。村重の声は低く、しかし確かな覚悟に満ちていました。仰せの通り、身に覚えなきことなれば、一時のお許しは賜りましょう。自分自身も一度はそう信じて、安土へ申し開きに向かおうとしたのです。秀吉の取りなしがあれば、あるいは一命をつなぐことはできるかもしれない。しかし問題は、その後でした。信長という男の冷酷な本性を、村重は、そして家臣たちは、誰よりも思い知らされていたのです。されど、信長公のお癖として、一度過ちを起こした者のことは、終生お忘れにはならぬ。村重は、絞り出すように語りました。今は許されたとしても、いずれこのことが、将来倍化されたご不況の因となることは明らかである。その時に悔いても悔はない。使い古された道具がどうなるか。摂津の三守護たちを自らの手で滅ぼした村重には、痛いほど分かっていました。いつ首をはねられるかと怯えながら生きながらえるくらいなら、己の運命を自らの手で切り開く。それが、戦国を生きる武将としての最後の意地でした。今、我は不義をもって反逆するにあらず、村重の両目からも熱い涙がとめどなく溢れ落ちていました。すでに一条に立てこもり、子卒と死を共にして武名を万代不朽の後にとどめんと決意した。ご返の奉仕には従いたいが、もはや是非に及ばず。涙を流し、両手をついて断る村重に、秀吉は重ねて言葉を継ぐことができませんでした。友を救えなかった悲しみと、戦国の非常な掟が、秀吉の胸を激しく締め付けます。秀吉は静かに涙を拭うと、努めて明るい声で、秋の山野の物語などを語り、あえて和やかな時を過ごそうとしました。しかし、この極限の対面を憎悪の目で見つめる者たちがいました。村重の重臣、河原林越後守は、秀吉が広間を退出した隙を見計らい、村重に密かにささやき寄りました。殿、今ここに秀吉を亡き者にいたせば、
子卒1000万人を討つに勝ります。一つの敵国を得たも同然にござる。敵の総大将格である秀吉が無防備で城内にいるのです。ここで討ち取れば織田軍に計り知れない打撃を与えることができる。河原林の進言は狂気にとらわれた常中の囚心が一致した血生臭い思いでもありました。愚か者めが。村重は凄まじい気迫で河原林を怒鳴りつけました。汝の申すことはもっともなれど、秀吉と我の仲は心と心を結んだ断金の交わりであるぞ。村重の眼光にかつての荒武者の誇りがよみがえっていました。本日の来訪も我が家系の絶えなんことを悲しんでの命がけの還元である。秀吉は我が決して討たずと信じているからこそ敵の本城へ単身乗り込んできたのだ。九丁懐にいれば漁師もこれを殺さず。ましてや友の熱き思いを踏みにじるような真似ができるはずがありません。この危険を冒して諌めに来た者を無益に討つことは近習にも劣る卑劣な振る舞いである。村重は殺気を放つ家臣たちを強い言葉でねじ伏せました。由来、運は天にあり、生かして返したところで勝つ時には勝つ、殺したところで負ける時には負けるのだ。それは力と裏切りが支配する戦国において、村重が最後に守り抜きたかった人間としての矜持でした。家臣たちは村重の気迫に圧倒され、ついに武器を引くしかありませんでした。血生臭い暗殺の企ては、村重自身の強い意志によって退けられたのです。やがて帰り際となり、村重は秀吉の手を固く握りしめました。二人はそれぞれの運命の違いを静かに悟り、とりどりに杯を重ねて別れの酒を酌み交わしました。筑前、達者でな。村重殿も。村重は秀吉を自ら玄関まで送り出し、厳重な警護をつけて城外へと無事に見送らせました。遠ざかる秀吉の後ろ姿を見つめながら、村重は自らが選んだ修羅の道へと再び歩み出します。それは、かつての熱き友情が、非常な戦場で鋭い刃となって交錯する、悲劇の戦いの始まりでした。秀吉の説得が失敗に終わり、有岡城はもはや後戻りのできない戦いへと舵を切りました。西へ向かう毛利軍の到来を待ちわびる中、摂津の隣国播磨でも異変が起きます。五着城の城主であり、織田方についていた小寺正元が突如として信長に反旗を翻し、毛利方へと寝返ったのです。この決定に最も驚愕したのが、正元の重臣であり、希代の知将として知られる黒田官兵衛義高でした。羽柴秀吉の知遇を得て、織田軍の播磨平定に尽力していた官兵衛にとって、主君の裏切りは寝耳に水でした。殿、何たるおことでございましょうぞ。官兵衛は急ぎ五着城へ駆けつけると、正元の前に進み出て真っ赤になって諫言しました。大恩ある信長公に背いて、なんで武士道が立ちましょう。天道に背いて反逆が栄えた試しはありませぬ。何とぞご見諒を。
その言葉には主家を思う責心が満ち溢れていました。元来、思慮深く弁舌に長けた官兵衛の厳しい正論に対し、政本は返す言葉もありません。しかし、すでに毛利と通じている政本の心に、忠義の言葉が届くはずもなかったのです。目障りな小あっぱめ。腹の底でそう毒づいた政本は、官兵衛を亡き者にしようと、恐るべき謀略を思いつきます。自らの手で殺せば、家中が割れる。ならば、すでに信長に背いている荒木村重の手にかけさせればよい。政本は殊勝な顔を作り、官兵衛に向かって静かに言いました。汝の申すことはもっともだ。だが、すでに摂津の神との盟約もある。もし摂津の神が本意するなら、世も直ちに旗をまこう。主君の言葉を信じた官兵衛は、自ら痛みへの使者となることを引き受けたのです。必ずや村重殿を説き伏せてみせましょう。官兵衛は主君の書状を押しいただくと、有岡城を目指して馬を走らせました。しかし、彼が到着するよりも早く、政本の放った別の早馬が村重のもとへと駆け込んでいました。その密書には、恐るべき依頼が記されていました。これこれの事情で官兵衛がそちらへ参る。到着次第、有無を言わせず捕らえて切っていただきたい。忠義に燃える死者の背中には、死神の鎌がすでに振り下ろされていたのです。密書を受け取った村重は、複雑な思いでその文面を見つめました。黒田官兵衛といえば、かつて信長の軍陣で共に戦い、気心の知れた間柄です。有能な知将であるがゆえに、政本にとって扱いづらくなったのだろうということは、容易に推測できました。戦国の世とはいえ、主君のために命がけで説得に来る忠臣を他人の手で始末させようという卑劣な企み。村重の胸中に言いようのない不快感と乱世の無情が入り混じった暗い感情が渦巻きます。やがて官兵衛が短気で有岡城の門を叩きました。城内はすでに数万の兵がひしめき、一触即発の殺気がみなぎっています。案内された大広間には、将棋に腰掛ける村重の姿がありました。摂津の神様、この度は。挨拶もそこそこに本題に入ろうとする官兵衛を、村重は手で制しました。まあよい。固いことは抜きにして、まずは一本組もうではないか。村重の声は冷たく、かつての戦友に向けるような温かさはみじんもありませんでした。不自然なほど静かな酒宴が始まりました。官兵衛は主君政本からの言葉を伝え、必死に村重の本意を促そうとします。しかし、村重は杯を傾けるだけで、まともに取り合おうとはしません。すでに、官兵衛を切れという密書を懐に忍ばせている村重にとって、彼の言葉は虚しく響くのみでした。しばらくすると、村重はふと立ち上がりました。少し席を外す。手洗いにでも立つかのように、村重は無言で広間を出て行きました。村重の姿が消えた直後でした。静まり返っていた広間の四方の襖が一斉にさっと開け放たれたのです。そこには殺気をみなぎらせた屈強な武者たちが
隙間なく並んでいました。白人の光が官兵衛の全身を冷たく包み込みます。彼らは足音を殺して踏み込むと、四方八方から一斉に槍の穂先を突きつけました。義高殿、上位でござる。鋭い掛け声とともに、官兵衛は完全に包囲されてしまったのです。たばかられたか。官兵衛はとっさに身構えましたが、すでに抜き打ちできる距離ではありません。しかし、希代の知将は、このような死地にあっても決して取り乱すことはありませんでした。彼は座ったままの姿勢を崩さず、周囲の武者たちをくわっと鋭く睨みつけました。身どもを殺す気か。その気迫に満ちた一喝に、突き出された槍の穂先が一瞬ピタリと止まります。大軍の総大将すら畏怖させるような凄まじい眼光でした。一瞬の静寂を破り、武者の一人が低く答えました。いや、殿は命までは奪えとは申されておらぬ。しばらくご窮屈であろうが、素直に立たれよ。別室へ案内するという言葉の裏にある意味を、官兵衛は瞬時に悟りました。主君、政本に裏切られ、友と信じた村重の手によって自由を奪われる。自他共に認める知者でありながら、人間の底知れぬ悪意を見抜けなかった痛恨の不覚。官兵衛は無念の笑みを浮かべると、抵抗することなく彼らの縄につきました。官兵衛が引き立てられたのは広間から遠く離れた場所でした。人目につかない地下道を通され、野々宮砦の近くにあるスチローへと投げ込まれます。そこは日の光も差し込まず、風も通らないひんやりとした死の空間でした。頑丈な格子が下ろされ、重い扉が閉じられると、周囲は完全な静寂に包まれます。武骨な村重に知者の自分が計られるとは。暗闇の中、官兵衛はただ己の不運を呪うしかありませんでした。なぜ村重は政本の依頼通りに官兵衛を切らなかったのでしょうか。羽柴秀吉の説得に応じなかった時と同様、村重の中には義に生きる者への敬意が残っていたのかもしれません。主君の裏切りを知らず、必死に平和的解決を求めてきた使者を騙し討ちにする。それは天下の覇王に反逆してまで守りたかった武将としての誇りが許さなかったのです。狂気に満ちた乱世にあって、村重はなおも人間であることを捨てきれずにいました。幽閉から数日後、薄暗い土牢の前に武装した数人の兵を連れた村重が姿を現しました。その顔には何の感情も浮かんでおらず、ただ静かに牢の中を見下ろしています。足音に気づいた官兵衛は、泥にまみれた体を起こし、村重を激しく睨みつけました。いかに村重、和解の使者を捕らえて何とするぞ。官兵衛の怒号が冷たい地下の空気を震わせます。そのような卑劣な振る舞いで戦に勝てると思うか。早々にここを開けよ。官兵衛の激しい言葉に村重の背後にいた兵たちが殺気を発し、槍を構えようとしました。しかし村重は無言のまま片手を上げ、兵たちの動きをピタリと制止します。彼は官兵衛の非難に対して一言の弁明も怒りの言葉も返すことはありませんでした。ただ一別をくれただけで静かにきびすを返し、
足音を消すように闇の奥へと去っていったのです。村重の後ろ姿を見送りながら、官兵衛は深い絶望とともに暗闇へと沈んでいきました。殺すでもなく、生かすでもない、この残酷な放置。かつての戦友を土牢につなぐという村重の決断は、官兵衛の心身を限界まで削り取ることになります。そしてこの出来事は、信長の激怒をさらに煽り、有岡城の運命を決定的に狂わせていくのです。頼みの毛利軍が姿を見せぬまま、ついに織田の大軍勢が痛みの地へと迫りつつありました。黒田官兵衛を暗い土牢へとつないだことで、荒木村重は織田信長との和解の道を完全に断ち切りました。天正6年、1578年11月3日。激怒した信長は、ついに自ら5万余騎という空前の大軍を率いて京都を出発します。目指すは摂津の国、謀反人、荒木村重が立てこもる伊丹有岡城です。無敵を誇る織田軍団が西国へと続く平野を黒い雲のように覆い尽くしながら進軍してきました。対する村重は、有岡城の本城に1万5,000の精鋭を配し、高槻城や茨城城などの要衝には強力な家臣団を配置して、鉄壁の防衛線を敷いていました。頼みの毛利軍が到着するまで、何としてもこの城を持ちこたえねばなりません。たかが地方の土豪の城、朝飯前の茶の子にしてくれよ。美濃や尾張から従軍してきた織田の武将たちは増長してそう罵りました。11月の終わり、猛将滝川一益を首相とする織田の先陣が有岡城の小屋口へと猛烈な攻撃を仕掛けます。怒涛の歓声とともに数万の兵が分厚い土塁に向かって力任せに押し寄せました。しかし、村重が築き上げた日本最古級の総構への要塞は、彼らの想像を絶する怪物だったのです。城内からは一矢も追いかけられず、不気味な静寂が織田軍を待ち受けていました。村重の戦術は冷酷なまでに沈着でした。敵の先陣が堀際ギリギリまで殺到し、身動きが取れなくなるまでじっと引きつけたのです。撃て！村重の号令とともに城壁の狭間が一斉に開かれました。雨あられと放たれる弓矢と鉄砲の鉛玉が織田の密集陣形に容赦なく降り注ぎます。次々と血の海に沈む味方を越えて、塀や柵をよじ登ろうとする者たちも、城兵の槍や長刀によって無残に突き落とされていきました。力任せの猛攻は完全に粉砕され、滝川一益の軍勢は莫大な犠牲を出して退却を余儀なくされます。この圧倒的な大敗北は、すぐさま京の都にまで知れ渡りました。京のわらべたちは織田軍の無様な敗退を面白がり、次のような今用を歌いはやしたといいます。荒木が城の茶の子とおっしゃる。赤まんま茶の子で子は茶の子。たやすい相手だと思っていた有岡城は、お祝いの赤飯のように固くて手強い城だったという皮肉です。村重の武勇と総構への威力は、天下の覇王に手痛い一撃を浴びせました。しかし、この屈辱が信長の底知れぬ怒りと残酷さを引き出すことになります。
力攻めで落とせないと悟った信長は、有岡城周辺への無差別な破壊を命じました。城の周辺数里にわたって、村々の民家や寺社仏閣がことごとく焼き払われます。山へ逃げ込んだ百姓たちは見つけ次第に捕らえられ、老若男女の区別なく斬首されました。田畑の穀物は略奪され、伊丹の周辺は黒焦げの地獄絵図と化します。それでも有岡城の分厚い防衛線は一歩も引くことはありませんでした。村重への忠誠に燃える城兵たちは、信長の理不尽な暴力に対する怒りを力に変え、幾度かの攻撃を頑強に跳ね返し続けたのです。12月に入っても有岡城の抵抗は衰えを知りませんでした。陰徳太平記には凄惨な野戦の様子が記されています。城中から投げ出された松明の炎が周囲を真昼のように明るく照らし出し、アリの這うような敵の姿までがくっきりと浮かび上がりました。容赦なく降り注ぐ銃弾の前に、寄せては撃たれる織田の兵は数知れず、死体の山が築かれていきます。この激戦の中で、かつて村重を説得に訪れた信長の側近、万見千千代も、塀をよじ登ろうとしたところを槍で突かれ、壮絶な戦死を遂げました。あの城は力攻めでは落とせぬ。数万の大軍を擁しながら、一階の国主の城の前で完全に足止めを食らった信長は、ついに即戦即決を諦めざるを得ませんでした。強引に攻めれば攻めるほど、倍以上の反発力で押し返してくる村重の強靭な底力。信長は力任せの総攻撃を中止し、戦術を根本から転換することを決断します。塚口や小屋など有岡城の周囲をぐるりと囲むようにいくつもの付け城を築き、完全に補給路を断つ包囲戦へと移行したのです。それは有岡城を巨大な鳥かごの中に閉じ込める、真綿で首を絞めるような持久戦の始まりでした。城内から外へ出ることも、毛利からの援軍を引き入れることも難しくなりました。しかし、信長の冷酷な計算は、ただ城を遠巻きにするだけでは終わりませんでした。武力で破れないのであれば、内側から切り崩せばよい。信長は最も得意とする調略の刃を抜き放ちました。標的は有岡城を強固に守る周辺の出城を任された村重の腹心たちです。天下人の底知れぬ悪意が固い絆で結ばれていたはずの摂津の武将たちの心を静かに、そして確実に侵食し始めます。信長の冷酷な計算が動き出します。有岡城の強靭な総構えを力で破ることを諦めた覇王は、最も得意とする調略という目に見えない刃を抜き放ちました。狙いを定めたのは分厚い土塁や堀ではなく、出城を守る将兵たちの心です。有岡城の周囲を幾重にも取り囲んだ織田軍団は、次なる一手として村重の防衛線の最前線である高槻城に狙いを定めました。この城を任されていたのは、村重が最も厚い信頼を寄せている武将の一人でした。力攻めの失敗から即座に戦術を切り替える信長の冷徹な現実主義が村重の急所を突こうとしていました。高槻城主高山右近。キリスト教に深く帰依し、ジュストという洗礼名を持つこの若き大名は、強烈な信仰心と類まれなる武勇を兼ね備えた人物でした。
かつて村重が血みどろの下克上を制して摂津を平定していく過程で、右近は常に先陣を切って働き、村重の覇業を支え続けてきたのです。高槻城自体は平地に作られた小さな城に過ぎませんでしたが、右近という豪遊の将と親交で結ばれた屈強な兵たちが守っている限り、無敵の織田軍にとっても容易に手を出せる場所ではありませんでした。だからこそ、信長はこの男を最初の標的としたのです。力攻めでは自軍の損害が大きすぎると踏んだ信長は、このキリシタン大名に対して悪魔のように狡猾な使者を差し向けます。それは右近が日頃から深く尊敬し親しく交流していた外国人宣教師オルガンチーノ神父でした。神父は信長の陣所から高槻城へ使わされ、悲痛な面持ちで右近に面会します。そして信長から託された恐るべき言葉を震える声で右近に伝えたのです。神に仕える宣教師の口から語られたのは、武将同士の領地争いの次元を超えたあまりにも非常な最後通牒でした。直ちに城を明け渡し降伏せよ。もし応じなければ、宣教師はもとよりそなたが強化し入信させた領内のキリシタン1万人を一人残らず皆殺しにする。それは右近の魂の最も柔らかい部分を無残にえぐる極めて残酷な脅迫でした。天下の覇王である信長ならば、過去の長島や越前での殺戮が示す通り、その言葉通りに数万の民をためらいなく血の海に沈めるでしょう。右近は血の気が引くのを感じ、その場に立ち尽くしました。信長は右近の信仰心の深さを見透かし、それを最高の人質として利用したのです。信長に降伏すれば、1万人の婿の信徒の命は救われます。しかし、右近にはどうしても城を枕に討ち死にできず、かといって信長に寝返ることもできない致命的な理由がありました。彼は村重への絶対的な忠誠の証として、自らの愛する嫡男ジョアンと幼い妹カタリーナを有岡城へ人質として差し出していたのです。もし自分が信長に屈して城を開ければ、その瞬間に愛する家族は村重の手によって無残に処刑されてしまうでしょう。家族の命か、1万の信徒の命か。右近は逃げ場のない絶望の淵に立たされました。信長に抗戦して1万の信徒を地獄へ道連れにするか、それとも降伏して武将としての義を裏切り、村重に預けた愛する我が子と妹を死地へ追いやるか。大名としての責任、家族への恩愛、そして神への絶対的な信仰、相反する3つの重圧が右近の精神を限界まで締め付けます。主よ、私はどうすればよいのか。誰もいない夜の室内で、右近は十字架を握りしめ、身をよじって血の涙を流し、号泣し続けました。彼を苦しめていたのは、村重への深い恩義を自分の手で断ち切らねばならないという激しい自責の念でした。右近の激しい苦悩を見かねた父、高山ダリオ、飛騨の神は決死の行動に出ました。彼は孫や娘の身代わりになるため、密かに高槻城を抜け出して有岡城へ赴き、村重の前に進み出たのです。
右近は幸福の強要に苦しんでおります。どうか人質となっている娘や孫の身代わりに、この老いぼれの首をはねてくだされ。村重はその言葉に驚き、そして激しい怒りを覚えたと伝えられています。鉄の結束を誇っていたはずの摂津武将たちの間に、信長の放った疑心暗鬼の毒が確実に回っていたのです。幾日も続く絶望的な苦悩の果てに、右近はついに一つの決断を下しました。それは、大名としての領地も、武士としての名誉も、そのすべてを自分一人が捨てるという道でした。信長にも組みせず、村重にも刃を向けない。己の身一つを差し出すことで、信徒の命も、家族の命も救おうとしたのです。天正6年11月9日の夜、右近は自らの髷を切り落とし、武士の魂である刀を静かに床に置きました。大名、高山右近がこの世から消滅し、ただ一人の信仰者へと生まれ変わった瞬間でした。翌朝、右近は神子と呼ばれる和紙で作られた粗末な衣一枚を身にまとい、完全に丸腰の姿となって城の門の前に立ちました。城を明け渡し、一介の伝道僧として生きる。それが彼が見出した究極の答えだったのです。出迎えた家臣たちは、変わり果てた主君の姿に驚愕し、地に伏して声を上げて泣き崩れました。右近は彼らに静かに別れを告げると、たった一人で織田軍の陣へと歩み去っていきました。それは力と裏切りが支配する戦国時代にあって、あまりにも痛ましく、そして気高い自己犠牲の姿でした。村重が最も信頼し、最前線の防衛を委ねていた高槻城は、こうして一矢も交えることなく無血開城しました。織田軍団は一兵も損なうことなく、有岡城への距離を半分に縮めることに成功したのです。信長はこの右近の捨て身の行動に驚きつつも、その命を奪うことはしませんでした。それどころか黄金を与え、武士の身分を捨てることを許さず、後に自らの軍団に強引に組み込んでいくことになります。信長の冷酷な計算は、右近の純粋な信仰心をも見事に手玉に取ってのけたのです。一方、高槻城降伏の知らせは、直ちに有岡城の村重のもとへと伝わりました。右近殿が寝返ったぞ。城内は蜂の巣をつついたような大騒ぎとなりました。命を預け合っていたはずの味方の裏切りに、将兵たちの間には激しい怒りと不安が渦巻きます。直ちに右近が置いていった人質を引き出し、生贄として貼り付けにかけよ。殺気だった城兵たちは武器を手にし、右近の幼い息子と妹を血祭りにあげようと詰め寄りました。有岡城の空気は憎悪と復讐心で一気に沸点へと達したのです。軍場が沸騰する中、村重は凄まじい気迫で将兵たちを怒鳴りつけました。待て、その者たちに手を出してはならぬ。裏切られた側の総大将として、見せしめのために人質を処刑するのが戦国の習いです。しかし、村重は激しく動揺する家臣たちを前に、静かに、しかし断固とした口調で告げました。右近殿は、あの者たちを人質としてではなく、世が信長の敵にならぬよう、親愛の情から預けたのである。それは、燃え盛る復讐心を一人でねじ伏せる、重く深い一言でした。冷酷な戦国の掟とは正反対の、あまりにも人間的な決断でした。
フロイス日本史は、この時の村重が、殺す必要はない、と言い放ち、人質の命を救ったと生々しく記録しています。かつては、冷徹なまでの腕力と計算で、摂津を切り取ってきた村重の胸の奥底には、共に死線を乗り越えてきた戦友への情愛と、武将としての最後の矜持が残っていたのです。幼いジョアンとカタリーナは、村重自身の強い意志によって、奇跡的に処刑を免れることになりました。しかし、人質を救った村重の恩情とは裏腹に、高山右近の離反が有岡城にもたらした軍事的なダメージは致命的でした。鉄壁を誇った弓鶴城の防衛線は、その最も重要な一角を無残にえぐり取られてしまったのです。右近という豪遊の武将が戦わずして城を明け渡した事実は、城内にこもる他の将兵たちの心にも見えない動揺と絶望の種を植え付けていきました。あの右近殿でさえ降伏したのに、我々はいつまで持ちこたえられるのか。声に出せない不安が城兵たちの顔に暗い影を落とし始めます。高槻城の無血開城がもたらした衝撃が冷めやらぬ中、覇王織田信長の視線はすでに次の標的へと向けられていました。次なる攻略目標は、有岡城の東の防衛線を担う要衝、茨城城です。境界道を訳するこの城は、櫓が高く、堀も深い、容易には落とせない堅城でした。村重は、もともとこの城に嫡男の村次を置いていましたが、開戦を前に彼を尼崎城へ移し、代わりに最も信頼する武将を配置していました。それが、村重のいとこであり、摂津屈指の猛将として知られる中川瀬兵衛清秀です。信長にとって、有岡城を完全に孤立させるためには、何としてもこの茨城城を攻略する必要がありました。中川清秀といえば、かつて白井河原の決戦で共に死線をくぐり抜け、摂津三守護の一角、和田惟政を真っ向から討ち取った豪遊無双の男です。村重にとって清秀は、己の背中を安心して預けられる唯一無二の戦友でした。この男が茨城城で頑強に抵抗を続ければ、たとえ織田の5万の大軍といえども、何年もの間、西への進軍を足止めできるはずです。村重は念には念を入れ、家老の渡辺勘太夫と石田伊勢の神の2人を目付として清秀に添え、鉄壁の防衛体制を敷いていました。しかし、信長はこの献上を力で落とすことの愚かさを熟知していました。天正6年11月10日、信長は陣を總持寺に進め、嫡男の信忠を総大将として、滝川一益や明智光秀らの精鋭を茨城城の周囲に展開させます。圧倒的な武力で城を威圧しながら、信長は再び調略の使者を城内へと放ちました。高槻城の高山右近を降伏させた見事な手腕がここでも発揮されます。使者に選ばれたのは古田佐助。後に茶人古田織部として名を馳せる若き武将でした。古田は清秀の妹千を妻とし、清秀とは義兄弟の関係でもありました。信長は清秀の情に脆いという武骨者ゆえの弱点を冷酷なまでに見抜いていました。佐助、何の用で参ったか。城内に単身で乗り込んできた古田を
清秀は厳しい表情で迎え入れました。殿の命により、セベイ殿をお助けに参ったのだ。清秀は敵の諫言など決して乗るものかと、全身に警戒心をみなぎらせていました。しかし、向かい合って座る古田の顔を見ているうちに、ぎこちない空気は少しずつ和らいでいきます。義兄弟の情が極限の緊張状態にあった清秀の心をゆっくりと解きほぐしていったのです。古田は昔話に花を咲かせながら、巧みに話題を村重の謀反へと移していきました。そして信長がどれほど清秀の武勇を高く評価し、味方に迎え入れたがっているかを熱心に説いたのです。実は清秀は以前から信長という男の底知れぬ器量に深く傾倒していました。村重が反逆を企てた際にも、無謀な戦いだと密かに反対したことがあったほどです。上様はセベイ殿を陪臣としてではなく直臣として遇すると仰せである。古田の言葉は主君村重と天下人信長との間で揺れ動いていた清秀の心に静かに波紋を広げていきます。さらに古田は信長から託された決定的な切り札を提示しました。上様はご息女の鶴姫様をセベイ殿の嫡男長鶴殿に嫁がせたいと仰せだ。清秀は耳を疑いました。それは信長と直接の縁戚関係を結ぶという一回の黒人領主にとっては破格すぎる政略結婚の申し出だったからです。天下人の身内として迎え入れられる。それは中川一族の輝かしい未来と安泰を完全に保証するものでした。豪遊であるがゆえに、家族や一族への恩愛が深い清秀の心は、この甘美な誘惑の前に激しく揺れ動きます。村重殿への義理立てに準じて一族を滅ぼすか、それとも上様の手を取り中川家の名を天下に残すか。古田の静かな、しかし重い問いかけが清秀の胸に突き刺さります。城の外を見渡せば、地平線を埋め尽くすような織田の5万の大軍が、今か今かと総攻撃の時を待ち構えていました。村重への忠誠か、一族の存続か。情に熱い猛将は、かつての高山右近と同じように、逃げ場のない絶え間ない葛藤に引き裂かれていきます。しかし、迫り来る現実の圧力は、彼の心を次第に一つの方向へと傾かせていきました。ついに清秀は苦渋の決断を下しました。彼は村重から目付として派遣されていた渡辺勘太夫と石田伊勢守を呼び出すと、有無を言わさず城から追い出したのです。それは荒木村重との決別を意味する決定的な行動でした。天正6年11月24日、無敵を誇った茨城城は一矢もいかけることなく城門を大きく開き、織田の軍勢を迎え入れました。右近の高槻城に続き、村重の防衛線を支える最大の要衝が、またしても一滴の血も流すことなく、信長の手へと落ちたのです。信長は、この無血開城の知らせに狂気しました。セベイ、よくぞ決断した。信長は
降伏した清秀を大いに褒めたたえ、その恩賞として黄金30枚を貸ししました。これは先に降伏した高山右近に与えられた黄金10枚をはるかにしのぐ破格の待遇でした。さらに信忠や他の重臣たちからも次々と名刀や名馬が贈られ、清秀は瞬く間に織田陣営の厚遇を受けることになります。信長の冷徹な飴と鞭の使い分けが摂津武将たちの絆を見事に粉砕した瞬間でした。せべえまでが我を裏切ったというのか。茨城城開城の知らせはすぐさま有岡城の村重のもとへと届けられました。広間に座す村重の顔からは一切の血の気が失せていました。右近の降伏は信仰と人質という避けられない事情があったためまだ理解できました。しかし己と血を分け数々の修羅場を共に生き抜いてきた清秀の寝返りは村重の精神を根底から打ち砕くほどの衝撃でした。最も信頼していた豪遊の武将がただ己の一族の安泰のために自分を見捨てて敵の軍門に下ったのです。清秀が茨城城で踏みとどまっていれば織田軍を何年も釘付けにし、毛利の援軍を待つ十分な時間を稼ぐことができたはずでした。しかしその強固な防衛計画は最も頼りとしていた男の手によってもろくも崩れ去りました。もはや有岡城を外側から守る盾は一つも残されていません。周囲を見渡せば信長の大軍勢が幾重にもつけ城を築き、有岡城を完全に包囲していました。頼みの綱であった摂津武将たちの連隊は無残に引き裂かれ、村重はただ一人絶望の鳥かごの中に取り残されてしまったのです。冬の冷たい風が孤立した有岡城の分厚い土塁を吹き抜けていきます。城内にこもる1万の将兵たちの顔にも隠しきれない不安と動揺の色が広がっていました。あのセベー殿すら下ったのだ。我々に勝ち目はあるのか。声に出せない恐怖が城内の空気を重くよどませていきます。村重は一人薄暗い天守の中で血塗られた己の両手を見つめていました。力で成り上がり、力で相手をねじ伏せてきたはずが、気がつけば目に見えない恐怖と裏切りによって自らが完全に絡め取られていたのです。有岡城は織田軍の物理的な包囲網だけでなく、見えない疑心暗鬼の壁によっても外の世界から完全に遮断されてしまいました。外部との連絡は断たれ、毛利軍がどこまで進軍してきているのかすら定かではありません。ただ冷酷な現実としてあるのは、いつ果てるとも知れない兵糧攻めと日々確実に減っていく備蓄米の量だけです。運は天にある。かつて家臣たちを鼓舞したその言葉が今や虚しい響きとなって村重の心を苛みます。覇王への反逆という大博打は最悪の形で裏目に出ようとしていました。それでも村重は決して兜を脱ごうとはしませんでした。城を枕に討ち死にする覚悟はとうにできている。己の不運を呪いながらも彼は残された城兵たちを鼓舞し、必死に防衛の指揮を取り続けます。しかし
この極限状態の中で、さらに村重の希望を根こそぎ奪い去るような恐るべき凶報が西の海から迫りつつありました。信長が放った次なる冷酷な一手が、村重が唯一の頼みとしていた毛利の援軍を海の藻くずに変えようとしていたのです。有岡城の総構えは、織田軍の力攻めを何度でも跳ね返すだけの堅牢さを保っていました。しかし、内側から少しずつ崩壊していく将兵の心までは、分厚い土塁で守ることはできません。家族を思う村重の心と、茶の湯の静寂を求める魂は、悲惨な籠城戦の泥沼の中で完全にすりつぶされていきます。絶え間ない銃声と怒号が響く中、村重と有岡城の運命は、少しずつ、しかし確実に、血塗られた破滅の淵へと引きずり込まれていくのでした。残された時間は、もはやそう長くはありません。右近と清秀という両翼を失い、有岡城は完全に陸の孤島となりました。しかし、村重にはまだ唯一の残された希望がありました。それは、西の海を支配する毛利水軍と、彼らがもたらす莫大な兵糧、そして毛利本体の援軍です。かつての木津川口の戦いで、織田軍を完膚なきまでに打ち破った毛利水軍が、海路を確保している限り、信長の大軍といえども、有岡城を干上がらせることはできません。村重も、城内にこもる1万の将兵たちも、西の空を見つめ、海からの頼もしい知らせをひたすらに待ちわびていました。しかし、覇王織田信長は、すでに海上の戦いにおいても、常識を覆す恐るべき一手を用意していました。天正6年、1578年の11月、大阪湾の木津川口に巨大な黒い影が姿を現したのです。それは、信長の命令を受けた久喜義高が伊勢から開港してきた6艘の巨大な船でした。船体を分厚い鉄の板で覆い、無数の大砲を備えた前代未聞の鉄鋼船です。力で押し切る戦術から包囲戦へと切り替えた信長は、西国からの支援ルートを断ち切るべく、この海の怪物たちを解き放ちました。木津川口へと進み出た鉄鋼船団に対し、毛利水軍は600余艘という圧倒的な数の木造船で襲いかかりました。かつて織田の水軍を宝禄火矢で焼き尽くした彼らの必勝の戦術です。毛利の船団は不気味な鉄の船を取り囲むように間近へと引き寄せ、無数の火矢を追いかけました。しかし、燃え盛る炎は鉄の装甲に阻まれ、全く通用しません。逆に、鉄鋼船から放たれた大砲の轟音が海面を震わせ、毛利の木造船を次々と粉砕していきました。大砲の圧倒的な破壊力と鉄鋼船の異様を前にしては、指物毛利水軍もなすすべがありません。おびただしい数の船が海の藻図となり、残された数百艘の船団は恐れをなして沖合へと敗走していきました。第二次木津川口の戦いと呼ばれるこの海戦により、瀬戸内海の制海権は完全に織田軍の手へと渡りました。それは大阪の石山本願寺だけでなく、有岡城にとっても海からの補給路が完全に断ち切られたことを意味していたのです。
さらに不運は重なりました。海だけでなく、陸路から向かってくるはずの毛利本体もまた、中国地方において完全に足止めを食らっていたのです。備前の国主である宇喜多直家が毛利を裏切って信長に寝返り、領内でも反乱が相次いで勃発していました。毛利輝元はそれらの鎮圧に追われ、村重との約束を果たすための援軍を送り出す余裕など、どこにもなくなっていたのです。頼みの綱であった巨大な同盟関係は、織田軍と交戦する前に、あっけなく機能不全に陥っていました。村重は、決して毛利に騙されたわけではありませんでした。乱世の情勢が目まぐるしく変化する中で、同盟という脆い約束が、次々と起こる新たな激流に飲み込まれてしまったに過ぎません。しかし、理由はどうであれ、援軍も物資も一切届かないという冷酷な現実だけが、有岡城の分厚い土塁の内側に重くのしかかります。東西南北のあらゆる連絡網を断たれた有岡城は、今度こそ、真の絶望的な孤立状態へと突き落とされました。海と陸の両方から補給を断たれた城内では、当初は潤沢にあった兵糧が確実に底をつき始めていました。婿平野の豊かな実りを蔵に集めていたとはいえ、数万の将兵や領民を養い続けるには限界があります。終わりの見えない籠城戦は、飢えという新たな恐怖となって、城内の人々を静かに、そして容赦なく苛み始めました。少しずつ減らされていく配給米を前に、将兵たちの顔からは生気が失われ、目の奥には暗い絶望の火が灯り始めます。厳しい冬の寒さと極限の飢えが、兵士たちの体力だけでなく、戦う精神をも削り取っていきます。外へ打って出ようにも、総構の周囲には、織田の5万の大軍が幾重にも砦を築き、隙間なく包囲しています。ただ、敵の包囲網の中で、緩やかな餓死を待つのみの状況。城内に響き渡っていた勇ましい時の声はいつしか消え失せ、代わりに重苦しい沈黙と、いつ果てるともしれない絶望感が蔓延していました。運は天の司るところ、毛利の援軍を得て天下を覆す。かつて村重が家臣たちを鼓舞したその熱い言葉も、今や空虚な響きとなって、冷たい土塁に吸い込まれていきます。自らの腕力と知謀だけで摂津を切り取ってきた怪力無双の武将も、幾重にも張り巡らされた信長の冷酷な包囲網の前には、なすすべがありませんでした。村重は暗い天守の中で、音を立てて崩れゆく自らの野望と、飢えに苦しむ将兵たちの姿に、ただ胸を締め付けられるしかありません。天正7年、1579年の春から夏へと季節が移り変わっても、事態が好転する兆しは一切見えませんでした。有岡城の総構は、織田軍の物理的な力攻めには耐え続けていましたが、内側からの精神的、肉体的な崩壊はすでに限界点に達しつつありました。援軍の来ない籠城戦は、もはや戦いではなく、緩やかな死への行進でしかありません。そして、籠城から約1年が経過した秋、極限状態に追い詰められた有岡城で、村重はついに一つの重大な決断を下すことになります。
重苦しい空気が漂う大広間に荒木一族や家老たちを集めると、村重は自らの悲壮な決断を告げました。わしが自ら城を忍び出て尼崎へ向かい、外から包囲網を破る手立てを講じる。それは総大将が城を抜け出し、中国、西国の諸将と直接語らって援軍をせき立てるという前代未聞の作戦です。しかし、大将が兵を置いて城を出ることは、一歩間違えれば敵前逃亡という永遠の汚名を着せられる行為でもありました。汚名を切る覚悟をしてまで、村重が自ら赴かねばならなかったのには、切迫した理由がありました。嫡男の村次がこもる尼崎城内で、高山右近や中川清秀の相次ぐ寝返りの影響により、家臣たちが激しく動揺し、織田方との和睦に揺れ始めている気配があったのです。もし、西国との生命線である尼崎城が寝返ってしまえば、有岡城や石山本願寺は連絡網を完全に断たれ、抵抗を続けることが不可能になってしまいます。村重は自ら乗り込んで家中の動揺を鎮め、再び徹底抗戦へとまとめ上げる必要がありました。もう一つの理由は、尼崎城に連絡役として滞在している毛利方の武将桂元正に対し、村重自ら直談判して援軍をせき立てることでした。尼崎の家中を解き伏せ、毛利に援軍を約束させた後、必ずこの城へ戻ってくる。留守の間、堅固に守り抜け。愛する家族が待つ有岡城を救い、戦いを継続するための一時的な城抜け。後に尼崎城から毛利や雑賀衆へ宛てた悲痛な援軍要請の書状が残されていることからも、これが命惜しさの逃亡ではなかったことが明確に読み取れます。村重の重い言葉に、家臣たちは深く頭を垂れました。陰徳太平記によれば、村重は重臣たちを見渡し、念を押すように言いました。わしが城を出た後も、城中を堅固に守り抜く覚悟が面々にあるか。家老の池田久左衛門らが進み出て答えます。仰せの通り、皆が心を一つにして守り抜きまする。どうかお心安くおぼしめせ。悲壮な覚悟を共有した彼らは、村重の決死の作戦を全力で支えることを誓い合いました。村重自身も、信長の猛攻を1年近くも跳ね返し続けている。自らが築き上げたこの有岡城であれば、自分がいなくともしばらくは持つ、という思いが、この時はあったことでしょう。決死の軍事行動を決意した村重の胸を最も激しく締め付けたのは、城に残してゆく家族の存在でした。絶世の美貌で知られる側室ダシと、数えでわずか2歳になる幼い息子、そして自分を信じて戦い続けてきた一族老頭の妻子たちです。すぐに援軍を連れて戻るゆえ、そなたらは安心してこの有岡城で待っておれ。村重は愛する妻や幼子のぬくもりをその腕に刻み込むように抱きしめました。ダシは涙を見せず、気高く静かな微笑みで夫の出陣を見送ったはずです。彼女のその気丈な姿が、かえって村重の胸に断腸の思いを刻み込みました。天正7年9月2日の夜、村重は
わずかな友回りを連れ、ついに有岡城を脱出します。この脱出について、村重は名物の茶器を持ち出し、家族や家臣を見捨てて逃げ延びたという卑劣なイメージが現代まで強く定着しています。しかし、当時の一次資料には茶器を持ち出したという記述は一切確認できません。この逸話の明確な出典となっているのは、事件から130年以上も経ってから記された江戸時代中期の軍記物、陰徳太平記です。そこには、数名の友回りのうちの一人に、十大送電の八壺を背負わせ、召使いの女、阿子を連れて城を忍び出た、と記されています。これは、後に村重が茶人、道君として秀吉に仕え、茶道具に就寝していたという事実から逆算して作られた、物語を盛り上げるための後世の脚色である可能性が高いとされています。私たちが村重に抱く卑怯な逃亡者のイメージの多くは、この軍記物によって形作られたものだったのです。さらに、この軍記物に描かれているように、本当に茶器を持ち出していたとすれば、そこには武将としての冷徹な計算があったはずです。一つは、これまで兵糧を送ってくれた毛利輝元に対する援軍要請の交渉の手土産にするため。そしてもう一つは、名物茶器の収集に執念を燃やす信長の魔の手から、大切な家宝を守り抜くためです。荒木家の家宝が毛利の手に渡れば、信長はさぞ悔しがるだろう。村重の胸には、憎き覇王への痛快な意趣返しの思いが宿っていたのかもしれません。城の東側には、稲川の豊かな水が流れています。村重たちは、闇に紛れて小舟に乗り込むと、音を殺して川を下り始めました。陰徳太平記は、その夜の情景を、感性が凛々と輝き、秋の虫が裏がなしく鳴く哀切な夜だったと描いています。小舟の背後には、村重が己の野望と富のすべてをつぎ込んで築き上げた、総構えの巨大な安営がそびえていました。その堅牢な土塁の内側には、飢えと戦いながら、己の帰りを待つ数千の命が取り残されています。村重は、遠ざかる有岡城の姿を、どのような思いで見つめていたのでしょうか。川を下る小舟の行く手には、有岡城を幾重にも取り囲む織田軍の出城が点在していました。小屋口の砦の向こうには、猛将、滝川一益の陣営が見え、かがり火の明るい光とともに、主演の喧騒や歌いの声が夜風に乗ってかすかに聞こえてきます。一歩間違えれば、直ちに発見されて蜂の巣にされる絶体絶命の死地です。息を潜め、水音さえも立てぬように貝を操りながら、村重たちは敵の厳重な包囲網の隙間を縫うようにして、暗闇の稲川を滑るように下っていきました。それは、天下の覇王の喉元をすり抜ける、極限の緊張を伴う夜間登校でした。後世の人々は、村重のこの夜の行動を、妻子や家臣を捨てた卑怯な逃亡と非難しました。しかし、彼が向かった尼崎城は、西国からの兵糧や武器を受け取る毛利水軍との最重要の窓口です。城内には連絡役として
毛利軍の将、桂元正も滞在していました。決して命惜しさから逃げ出したわけではありません。村重の真の狙いは、毛利の将と直談判して一刻も早い援軍をせき立てること。そして過酷な戦況によって和睦に揺れ始めていた尼崎城内の家臣たちを総大将自らの手で固く引き締めることでした。それは有岡城を救うための決死の軍事行動だったのです。夜が白み始める頃、村重の乗った小舟は無事に包囲網を抜け切り、稲川の下流へとたどり着きました。彼が尼崎城へ無事に到着したことを知らせるのろしが、秋の朝空高く打ち上げられます。遠く有岡城からその煙を見た家臣たちは、殿は無事にお着きになられた、と安堵の息を漏らしました。しかし、有岡城から獲物が逃げ出したことを悟った織田軍の怒りは凄まじく、すぐさま安土の信長へと早馬が飛ばされます。主を失った有岡城の周囲で、覇王の冷酷な包囲網は、さらにその締め付けをきつくしていきました。尼崎城に入った村重は、すぐさま毛利軍や本願寺との連絡を試み、有岡城を救うための軍事行動の準備に取り掛かります。必ず援軍を率いて戻る。それまで持ちこたえてくれ。西の海を見つめる村重の胸には、有岡城で耐え忍ぶ家臣や愛する家族への強い思いが渦巻いていました。しかし、彼の決死の脱出は、残された者たちにとって、あまりにも残酷で絶望的な結末への序章に過ぎなかったのです。主不在の有岡城に、戦国史上最も悲惨な落城と殺戮の足音が、すぐそこまで迫っていました。総大将荒木村重が闇夜に紛れて城を脱出した後、残された有岡城の将兵たちは言いようのない不安に包まれていました。しかし家老たちは、殿は必ず援軍を連れて戻られると固く信じ、結束を誓い合って過酷な籠城戦を耐え忍んでいたのです。一方、織田軍の攻撃司令官である猛将滝川一益は、この城主不在という状況を千載一遇の好機と捉えました。幾度も力攻めを跳ね返してきた堅牢な総構の城塞も、総大将がいなければ必ず心に隙が生じるはずだ。一益は信長が最も得意とする調略の刃を城を死守する武将たちへと静かに向けていきました。滝川一益が標的としたのは、総構の急所である女郎塚砦を守る大将中西新八郎と副将の宮脇平四郎でした。一益は2人を密かに呼び出すと、非常に低調な態度で彼らの武勇と忠誠心を褒めたたえ、巧みに話術を巡らせていきます。御辺らの忠義は見上げたものだが、城内の他の者たちからは内通の申し出が相次いでおるぞ。それは全くの嘘でしたが、疑心暗鬼に陥っていた2人の心を揺さぶるには十分でした。さらに一益は決定的な一言を放ちます。村重殿は援軍を督促のため城を出たことになっておるが、実は御辺らを捨てて逃亡されたのじゃ。我らを捨てて己だけ逃げたというのか。中西と宮脇は激しい怒りに震えました。飢えと死の恐怖に耐えながら、命を懸けて城を守り抜こうとしていた自分たちの忠誠心が、
無残にも踏みにじられたと感じたのです。総大将に見捨てられ、味方の中にも裏切り者がいるというカズマスの言葉は、極限状態にあった彼らの冷静な判断力を完全に奪い去りました。城が落ちてからでは遅い。味方になるなら、わしが信長公におとりなししよう。巧みな心理戦の末に、中西新八郎らは、ついに織田軍への返り中、すなわち、寝返りを誓ってしまったのです。天正7年、1579年10月15日。ついに有岡城の命運を決する凄惨な総攻撃の火蓋が切って落とされました。女郎塚砦を守備する中西新八郎らは、野因に乗じて密かに城門を開き、怒涛のように押し寄せる織田の軍勢を城内へと引き入れたのです。不意をつかれた城兵たちは、防戦の態勢を整える暇すらありませんでした。折り重なるようにして討ち死にしていく味方の悲鳴が、夜の闇に響き渡ります。外からの力攻めには鉄壁を誇った日本最古級の総構要塞も、内側からの裏切りという見えない牙によって、ついにその腹を食い破られたのです。城内になだれ込んだ敵兵は、勝ち時の声を上げながら、総構の深部である商人や職人の暮らす郷町へと侵入していきました。罪のない町民たちは、突然の野襲に右へ左へと逃げ惑いますが、織田軍の白人は容赦なく彼らを切り捨てていきます。町屋や土蔵には次々と火が放たれ、血の海の中で一方的な殺戮が繰り広げられました。さらに火の手は侍屋敷へと燃え広がり、夜空を赤黒く染め上げる猛煙の中で、あちこちで凄惨な戦闘が続きます。難攻不落を誇り、領民の命を守るはずだった巨大な城塞都市は、一瞬にして悲鳴が渦巻くこの世の地獄絵図と化してしまったのです。内部からの裏切りは、有岡城の防衛網を完全に麻痺させました。女郎塚砦の南に隣接する日踊塚砦や北側の岸の砦を守る将兵たちは、前方の敵と戦っている最中に背後から奇襲を受け、次々と討ち死にしていきます。大将の渡辺勘太夫らは矢玉も突き果てて降伏を申し出ますが、滝川一益はこれを冷酷に蹴り飛ばしました。彼らは無念の思いを抱きながら切腹して果て、その首は安土の信長のもとへと送られます。残された荒木の一族や将兵の妻子たちは、燃え盛る炎と敵の刃から逃れるようにして、城の最も奥深くにある本丸へと追いやられていきました。圧倒的な織田軍の蹂躙を前に、有岡城の抵抗はもはや限界に達していました。本丸に立てこもる一族や将兵たちには、これ以上戦い続ける力も、外へ逃げ出す道も残されていません。ここで攻撃の手を緩めた滝川一益は、城内の責任者である家老の荒木久左衛門らに対し、冷酷な降伏条件を突きつけました。直ちに尼崎城と花熊城を差し出して開城せよ。さすれば、村重の妻子や部下、将兵の一命だけは救ってやる。それは、生き残った数千の命を人質に取り、村重が逃げ込んだ西の防衛拠点を無血で引き渡せという、
信長らしい非常な取引の提案でした。天正7年11月19日、荒木久左衛門ら数名の家臣は苦渋に満ちた決断を下します。彼らは主君村重の美しい側室である田氏をはじめ、一族の女房衆や自分たち自身の妻子を有岡城に人質として残したまま尼崎城へと向かいました。信長の突きつけた過酷な条件を村重に飲ませ、何としても有岡城で死を待つ家族たちの命を救い出さなければならない。涙ながらに家族と別れを告げた久左衛門一行は、悲痛な覚悟を胸に秘め、村重が滞在している尼崎城へと必死の思いで除名と開城の説得に急いだのです。尼崎城に到着した久左衛門は、ついに村重との面会を果たします。久左衛門は主君の前に平伏し、尼崎と花熊を明け渡す代わりに、妻子や将兵の命を救うという信長の条件を飲んでいただきたい、と悲痛な説得を行いました。しかし、村重の口から出たのは、開城を拒否し、交戦を継続するという苦渋の決断でした。尼崎城と花熊城は、同盟軍である毛利軍や石山本願寺にとって、西国からの補給を保つ絶対的な生命線となる最重要拠点だったのです。同盟軍全体の軍事戦略という重い壁の前に、村重個人の恩愛や家族の命を優先して城を渡すことなど、到底許される状況ではありませんでした。村重は、人質を全員ここへ連れてこぬ限り、開城には応じられぬ、と、信長が飲むはずのない条件を突き返すしかありませんでした。降伏の条件を飲ませることもできず、かといって、開城の約束を破って、有岡城の妻子のもとへ帰ることもできなくなった久左衛門一行。身体極まった彼らは、武将としての責任も、家族の命も、すべてを見捨てて逃亡してしまいます。ここに、残された者たちの命運は、完全に尽き果てたのです。荒木久左衛門らの逃亡により、尼崎城と花熊城を明け渡すという降伏条件は完全に白紙となりました。有岡城に残されていた人質たちの命を救う道は永遠に閉ざされてしまったのです。直ちに村重への見せしめにせよ。有岡城に残された者たちの運命を決定づける信長の怒号が響き渡りました。その命令は、戦国の世の習いさえも凌駕する前代未聞の極刑を意味していました。覇王の底知れぬ怒りは、抵抗する力を持たない女子供や非戦闘員へと容赦なく向けられたのです。天正7年、1579年12月13日の朝、伊丹から2里ほど離れた尼崎に近い七松の地に、痛ましい行列が引き立てられていきました。最初に処刑の場へと引き出されたのは、有岡城の身分の高い女房衆122人です。彼女たちは、今日がこの世の見納めであると覚悟を決め、少しも取り乱すことはありませんでした。せめて最後は美しく散ろうと、衣装を着飾り、髪を整えて刑場に臨んだのです。それは、凄惨な死の運命を前にした、戦国の女性たちの気高い意地でした。
しかし、信長の命を受けた織田の仕置き人たちの目に、憐れみや容赦の光はありませんでした。彼らは、美しく装った女たちを荒々しく引き立て、無理やり貼り付け台へと縛り付けます。中には、幼い我が子を腕に抱いたままの母親もいました。放て！冷酷な号令とともに、黒光りする鉄砲の筒先が一斉に火を吹き、鋭い薙刀が空を裂いて振り下ろされます。冬の冷たい風が吹き抜ける七松の野に、耳を覆うような銃声と絶叫が響き渡りました。美しく着飾った122人の女房衆は、次々と血の海に沈んでいきました。母の腕の中で泣き叫ぶ幼子もろとも、容赦のない刃がその命を刈り取っていきます。しかし、信長が命じた地獄の凶縁は、これだけでは終わりませんでした。続いて京城に引き出されたのは、城で働いていた召使いの女たちや若党など、512人もの非戦闘員たちです。彼らは4棟の農家にぎゅうぎゅうに押し込められると、逃げ出せないように外から板で厳重に釘付けにされました。火をかけよ。建物の周囲には川草や枯れ枝が山のように積まれており、そこに一斉に松明が投げ込まれました。炎はあっという間に燃え広がり、4棟の農家を完全に包み込みます。猛烈な熱と煙が建物の中に閉じ込められた512人を襲いました。逃げ場を失った人々は炎の中で阿鼻叫喚の地獄を味わいながら生きたまま焼き殺されていきます。それはもはや処刑などという言葉では表せない狂気の無差別虐殺でした。清朝後期の筆者である太田牛一は、この恐るべき地獄絵図を震える筆致で書き残しています。風の回るに従いて、魚のこぞるように、上を下へと出入り、大体、灼熱の炎にむせび。猛火の中で逃げ惑い、跳ね回るようにして苦しむ人々の姿。悲しみの声、天につれて空に響き、極卒の呵責の責めもこれなるべし。気も魂を失い、二目とさらに見る人なし。それは、地獄の鬼の責めくそのものでした。この凄惨極まる処刑を遠巻きに見ていた人々は、あまりの恐ろしさに心も消え果ててしまいました。2、30日の間はその光景が目に焼き付いて離れず、食事も喉を通らなかったと伝えられています。おびただしきご成敗、上古より始めなり。清朝後期がそう記す通り、力のある武将同士の殺し合いではなく、これほど大規模で無慈悲な非戦闘員の虐殺は、戦国史上にも類を見ないものでした。信長は、逆らう者には永遠の恐怖を与えるという自らの掟を、最悪の形で実行したのです。処刑の舞台となった七松は、村重がこもっている尼崎城の目と鼻の先でした。冬の空を黒く染め上げて立ち上る猛烈な黒煙。そして風に乗ってかすかに届いたであろう512人の断末魔の悲鳴。尼崎城の天守からその地獄の空を見つめていた村重の胸は知事に張り裂けていたことでしょう。自分が決死の思いで城を脱出したことが
残された者たちを救うどころか、最悪の惨劇を招いてしまった。己の腕力一つで成り上がり、数々の敵をねじ伏せてきた摂津国主の誇りも、今や黒い煙に巻かれて消え去ろうとしています。同盟軍の軍事戦略の壁に阻まれ、ただ一人の家族の命すら救うことができなかった自分自身の無力さ。なぜ、あの時秀吉の説得に応じなかったのか。後悔の念が血を吐くような苦しみとなって村重の魂を苛みます。覇王に反逆するという大博打の代償はあまりにも大きすぎました。尼崎七松での無差別虐殺から3日後、天正7年1579年12月16日、信長の冷酷な復讐の刃は京の都六条河原へと向けられました。この日、死の舞台に引き出されたのは荒木村重の妻である田氏の方をはじめ、村重の兄弟や娘、そして重臣の妻子など、村重の血を引く一族36人です。彼らは大八車に縛り付けられ、見せしめとして京都の市中を無残に引き回されました。車一両に2人ずつ、背中合わせに乗せられ、子供たちは一台の車に7、8人も固められていたと伝えられています。冬の冷たい空気が張り詰める京の都を、市出の旅路に向かう重い車輪の音が響き渡っていきました。しかし、大八車に乗せられた一族の女たちは、死の恐怖に泣き叫んだり、取り乱したりすることは決してありませんでした。彼女たちは皆、死に装束である京片びらの上に、色美しい小袖をまとい、丁寧に化粧を施して形状に臨んだのです。手には数珠をつまびき、静かに名目して念仏を唱えながら、自らの死を静かに受け入れていました。それは、凄惨な運命を前にしても、決して誇りを失わない戦国の女性たちの気高い意地でした。沿道で見物していた京の民衆たちも、そのあまりにも哀れで美しい姿に、ただ息を飲んで見入るしかありませんでした。その悲痛な行列の中で、ひときわ人々の涙を誘ったのが、村重が最も愛した側室、田氏の方の姿でした。今楊貴妃と称されるほどの絶世の美貌を持った彼女は、形状である六条河原の砂地に引き下ろされる際も、凛とした態度を崩しませんでした。自分を置いて城を脱出した夫を恨む言葉など、彼女の口からは一言も発せられませんでした。力と野望に生きた村重の荒ぶる魂を、有岡城の茶室で優しく包み込んできた彼女の心には、仏教の深い信仰に基づく無常感が宿っていたのです。田氏は静かに歩みを進め、自らの血で染まることになる形状の座へと着きました。六条河原の冷たい風が田氏の黒髪を揺らします。彼女は静かに帯を締め直すと、その美しい髪を高々とかき上げ、白人が通りやすいように小袖の襟を大きく押し広げました。そして今まさに自らの首をはねようとしている処刑人に向かって、わずかに微笑むように会釈をし、静かに両手を合わせて合掌したのです。その振る舞いには、天下の覇王による理不尽な暴力に対する、静かで、しかしこの上なく力強い精神的な勝利が込められていました。
張り詰めた静寂の中、出しが残した悲しくも美しい時世の歌が、後世の記録にひっそりと残されています。気緩みは、惜しむべきにもなきものを、母の思いぞ触りとはなる。戦国の世に生まれ、この身が露のように消えていくこと自体は、少しも惜しいとは思わない。ただ一つ、この世に残していく、幼い我が子の行く末を思う、母としての愛情だけが、極楽浄土へ旅立つ私の心を、激しく引き止める触りとなってしまうのです。すべてを悟り、死を受け入れていたはずの気高き絶世の美女も、最後の最後で、幼子への断ち切れない哀愁に涙をこぼしました。どれほど信仰を深めても消すことのできない、母としての痛切な本音が、時を超えて私たちの胸を打ちます。残し置く、その緑子の心こそ、思いやられて、悲しかりけり。ダシは、有岡城に残してきた、数えでわずか2歳の幼子の顔を思い浮かべながら、その短い生涯を閉じました。白人が一閃し、彼女の美しい首が六条河原の砂に落ちます。これに続くように、他の女房たちも一切取り乱すことなく刃に伏し、幼い子供たちでさえ、おとなしく首を差し出して処刑されていきました。こうして、一国を支配した荒木一族は、凄惨な血の海の中で、完全に滅亡したかに見えました。夫、村重の反逆という大博打の代償として、罪のない女性や子供たちが背負わされた六条河原の悲劇。そのあまりにも残酷な結末は、乱世の下克上という物語が持つ、最も暗く冷たい暗部を浮き彫りにしています。尼崎城の空の下で、村重は一族が処刑されたという知らせをどのような思いで聞いたのでしょうか。己の命一つをつなぐために、最も愛する者たちを死地へ置き去りにしてしまったという取り返しのつかない罪悪感。村重の心は完全に砕け散り、武将としての誇りも野望も、すべてが暗闇の中へと崩れ去っていきました。しかし、信長の狂気ともいえる徹底的な皆殺しの包囲網の中で、一つの奇跡が起きていました。有岡城が裏切りによって内側から崩壊し、敵兵がなだれ込んで阿鼻叫喚の地獄と化していたあの夜。ダシがその行く末を案じて涙を流したわずか2歳の末の子は、密かに城を抜け出していたのです。幼子は村重の恩義に報いようとした乳母の懐に深く抱きかかえられ、燃え盛る炎と敵の刃をすり抜けました。彼らは闇夜に紛れ、かつて村重が固い同盟を結び、本願寺のゆかりを頼って密かに京都へと逃れ込み、その身を隠したのです。信長の探索の目は厳しく、荒木の一族を発見次第、皆殺しにしていくという過酷な状況が続きました。しかし、本願寺の熱い庇護と、乳母の必死の起点により、この幼子は決して素性を明かすことなく、ひっそりと生き延びます。母であるダシから受け継いだ命のバトンは、血塗られた戦国の豪華の中で、確かに守り抜かれたのです。
成長したこの子は、決して父の荒木という姓を名乗ることはなく、母方の姓である岩佐を名乗って生きる道を選びました。武士としてではなく、一人の絵師として、自らの魂を筆に託す人生を歩み始めたのです。この幼子こそが、後に江戸時代初期に活躍し、浮世絵の元祖と謳われることになる天才絵師、岩佐又兵衛です。彼が描くどこか情念がこもり、人々の生きるエネルギーに満ちた独自の絵画の世界。その奥底には、戦国の狂気によって理不尽に命を奪われた母、ダシの悲しい記憶と、生き残った者としての深い鎮魂の思いが宿っていたのかもしれません。六条河原の砂に消えた一族の血と涙は、決して無駄にはなりませんでした。すべてが廃人に帰した絶望の果てに、ダシの母としての祈りは、美しき芸術という名の希望の種となって、未来へと確かに花開いたのです。有岡城が裏切りによって崩壊した後も、村重は尼崎城、そして花熊城へと移り、信長への抵抗を続けていました。しかし、頼みの毛利軍も内情の混乱により動けず、戦局の挽回はもはや不可能でした。天正8年、1580年、ついに村重は花熊城を放棄し、少数の者たちと共に海路で西へと逃れます。彼がたどり着いたのは、毛利氏の庇護下にある備後の国の尾道でした。一族郎党の凄惨な処刑の知らせを聞きながら、己だけが生きながらえてしまった重い十字架。海を望む隠遁生活の中で、村重の心は果てしない開墾の闇に沈み込んでいたことでしょう。しかし、歴史は劇的な急展開を見せます。村重が尾道に隠棲してほどない天正10年、1582年の6月、機内から飛び込んできたのは、一代の英雄、織田信長が、明智光秀の謀反により本能寺で応死したという衝撃的な知らせでした。一族を根絶やしにし、己を極限まで追い詰めた憎き覇王の、あまりにもあっけない最後。村重の胸に去来したのが、復讐が果たされた喜びだったのか、それとも巨大な空虚感だったのかは誰にもわかりません。ただ、信長の死によって、村重を縛り付けていた絶対的な恐怖の呪縛が解き放たれたことは確かでした。信長の応死から間もなく、時代はさらに大きなうねりを見せます。山崎の合戦で明智光秀を打ち破り、新たな天下人として名乗りを上げたのは、羽柴秀吉でした。かつて有岡城に単身乗り込み、村重のために涙を流して説得を試みた無二の旧友です。天正11年、1583年初め、秀吉は尾道に隠遁していた村重を大阪へと呼び戻しました。覇王に弓を引いた反逆者を新政権の中枢近くに迎え入れる。それは秀吉ならではの度量の大きさと、かつての深い友情の証でした。大阪に姿を現した村重は、かつての怪力無双の荒武者とは別人のように変わり果てていました。髪を剃り落とし、武士としての身分も過去の栄光もすべてを捨て去っていたのです。一説によれば、この時村重は自らを
道憤と名乗ったと伝えられています。道端に落ちている糞のように、誰からも顧みられることのない無価値な存在。愛する家族を見捨ててまで生きながらえた己の生き恥を、これほど自重的で惨めな名で表現したのです。一族の命を奪った罪の意識に、村重はどれほど苛まれていたのでしょうか。そのような惨めな名を名乗ることはない。秀吉は深く頭を垂れる村重に温かい言葉をかけたとされています。そして道憤という号を茶の湯の香りを思わせる道訓へと改めさせました。さらに秀吉は村重に摂津の国に3000貫という俸禄を与え、自身のおとぎ衆としてそば近くに召し抱えたのです。武将としての道は完全に断たれましたが、茶の湯や文化を語り合う教養人として村重は再び歴史の表舞台へと戻ってきました。すべてを失った男に秀吉は新たな生きる場所を用意したのです。秀吉が村重を厚遇したのは単なる昔のよしみだけではありませんでした。信長の周囲には己の立身出世のために冷酷な剣謀術通を駆使する武将があふれていました。その中で村重の持つ強直な素朴さと深い教養を秀吉は心から敬愛していたと言われています。もしあの時有岡城での説得に応じていれば、こんな悲惨な結末を迎えることなく良き右腕として活躍してくれただろうに。秀吉の眼差しにはそんな旧友への痛切な愛惜の念が込められていたのかもしれません。大阪や堺で暮らすようになった道訓こと村重は、かつて有岡城の茶室で求めていた静寂の世界へと完全に没頭していきます。千利休や津田宗牛、今井宗久といった天下を代表する一流の茶人たちと親しく交流を重ねました。武将としての野心や力への渇望はすでに村重の心から消え去っています。狭くほの暗い茶室に身を置き、湯の湧く松風の音に耳を傾ける日々。それは血で血を洗う戦国の豪華をくぐり抜けてきた男がたどり着いた精神の避難所でした。後に利休七鉄の一人に数えられるほど村重の茶の湯への造詣は深いものでした。戦場での甲冑を捨て粗末な墨染めの衣をまとった彼はただ静かに茶を立て続けます。茶室という絶対的な平等の空間で村重は何を祈っていたのでしょうか。六条河原の梅雨と消えた美しき妻ダシや炎の中に焼かれた無数の命。彼が立てる一服の茶の奥底には戦国の狂気によって犠牲となったすべての者たちへの深い鎮魂の思いが込められていたはずです。現在も大切に保管され、茶の世界で大名物として知られる大強来茶碗は別名を荒木茶碗と呼ばれています。村重から千利休へ、そして徳川家康へと受け継がれていったこの名器。かつて村重がこの茶碗を両手で包み込んだとき、その手のひらにはどのようなぬくもりが伝わっていたのでしょうか。武将として全てを失い、生き恥をさらしてでも生きながらえた命。その執念ともいえる生への渇望が、名器の静かな佇まいの中に、今もかすかに息づいているような気がしてなりません。
茶碗を見つめる村重の脳裏には、数奇な運命に翻弄された己の生涯が走馬灯のように駆け巡っていたことでしょう。12の豆苗から生まれたという誕生の伝説。池田勘右衛門を一刀両断にした怪力無双の青年期。そして覇王信長の刀の先に刺さった饅頭に食らいつき、摂津一国の主へと成り上がった絶頂の日々。そのすべてが、まるで遠い昔の幻のように感じられます。力と恐怖が支配する乱世を、己の腕力一つで泳ぎ切ろうとした若き虎は、もうここにはいませんでした。戦国の世にあって、名誉ある討ち死にを選ぶ武将は数多くいました。しかし、村重は、妻子を見捨て、城を捨て、卑怯者と罵られながらも生き延びる道を選びました。それは、決して命惜しさだけの逃亡ではなかったはずです。極限状態の中で、それでもなお生き続けなければならないという人間のむき出しの業。村重の存在は、美しい英雄譚だけでは語り尽くせない、乱世を生きる人間の泥臭くも悲しい真実を、私たちに突きつけています。武将としては完全に失格であったかもしれません。しかし、文化人として一人の求道者として余生を送ることを許された村重の晩年は、ある意味で幸福だったと言えるのではないでしょうか。秀吉の庇護のもと、村重は堺の地で静かに時を重ねていきます。狂気と野望に満ちた過去の自分を茶の湯の精神によって少しずつ浄化していく日々。彼が人生の最後に手にしたのは、権力でも領地でもなく、己の心と向き合うための静寂という名の救いでした。天正14年、1586年4月2日。残された記録によれば、村重はこの日、生涯最後となる茶会を催したとされています。己の命の灯火が消えようとしていることを静かに悟っていたのでしょうか。春の柔らかな日差しが差し込む茶室で、彼は親しい者たちに丁寧に茶を振る舞いました。かつて摂津全土を震え上がらせた怪力無双の手は、もう刀を握ることはなく、ただ静かに茶杓を操るだけです。その顔には、すべての執着から解き放たれたような、穏やかな微笑みが浮かんでいました。そして、最後の茶会からおよそ1ヶ月後、天正14年5月4日、荒木村重は、泉の国、堺の地で、静かにこの世を去りました。享年52。法名は、周永宗君、あるいは、新永道君全成門と伝えられています。血塗られた野望の果てに、すべてを失い、そして最後は、茶の湯の心に帰依した男。その波乱に満ちた生涯は、戦国という時代の凄惨さと、人間の業の深さを象徴する
壮大なドラマでした。村重の墓は堺の南宗寺にあったと伝えられ、またかつて己が築き上げた有岡城の故地伊丹の高尊寺にもひっそりと眠っています。摂津一国を切り取り、天下の覇王に真っ向から牙を向き、最後は一服の茶に魂の救いを見出した男。荒木村重という武将が残した激しくも悲しい軌跡は、今も歴史の暗がりに確かな熱を帯びて息づいています。力と裏切り、そして数奇な運命に翻弄された一人の人間の物語が、ここに静かな幕を下ろすのです。